いらっしゃいませー。それじゃあ、ゲーム動画始まるよ。SD ガンダム G ジェネレーションスピリッツ、ゆっくり実況プレイ、パート16、始まります。さて、今回のステージは？見ての通りだぜ。てか、前回命令されて、オープニングを作ったわけだが、何かコメントはないのか？ムービーと戦闘でもう切り張りしただけのものを、オープニングと呼んでいいかは別として、まあ、初めてならこんなもんじゃないか？あんまり興味ないな、お前。とっとと始めるよ、ひでえ。宇宙世紀0079、11月。サイド3と地球をつなぐジオン広告軍最大の鉱山基地、オデッサ。地球連邦軍はこの鉱山基地を奪回すべく、レベル将軍の指揮のもと、陸上兵力のおよそ3分の1を投入した一大作戦、オデッサ作戦を発動した。砂漠の死闘に傷ついたホワイトベースも、また、オデッサ作戦に参加するため、マチルダ・アジャン率いる補給部隊による修理を急いでいた。しかし、マクベ指揮下のエース部隊、黒い三連星が、最新鋭のモビルスーツ、ドムを借り強襲。ホワイトベースは黒い三連星の猛攻を退けるも、その犠牲は大きかった。オデッサ作戦に参加した、すべての戦車に対して、哀悼の意を表し、全員、敬礼！僕のせいで、マチルダさん。マチルダさん！ホワイトベースを守るべく、マチルダはその身を挺し、儚くも散ってしまう。アムロにとって初めて知った女性の香りを残して。しかし、戦火の中に散っていった命一つ一つの、その深い悲しみを慰めることなど、誰にもできはしない。それでも彼らは、人の死を乗り越え、戦い続けねばならないのである。ジャブローに散る。ホワイトベース、よくぞジャブローまでたどり着いてくれたものだ。かなり痛んでいますね。報告以上だ。ホワイトベースこそ実戦を繰り返してきた艦だからな。よし、点検かかれ。ウディ隊でいらっしゃいますか。ホワイトベースの責任者、ブライトノアであります。ご苦労。ところでアムロレイというパイロットはいるか。はい、何でしょう。君がアムロ、間違えたら聞いてはいたが、こんな少年とは。間違えた注意か。ウディ隊は間違えた注意とはどういうご関係で。マチルダとはオデッサ作戦が終わったら結婚する予定だったんだ。ご結婚を。その時はホワイトベースの国もジャブローにいるだろうから、式には出てもらおうとマチルダは言っていた。そうだったんですか。そんなことがあったんですか。すみませんでした。ウッディ隊、僕がもっともっとガンダムを上手に使えればマチルダ中には知らないで済んだんです。すみませんでした。うぬぼれるんじゃない、アムロ君。ガンダム一機の働きでマチルダは助けられたり、戦争が勝てるなどというほど甘いものではないのだぞ。パイロットはその時の戦いに全力を尽くして、後悔するような戦いをしなければそれでいい。私はマチルダが手をかけたこのホワイトベースを愛している。だから修理に全力をかけている。はい。人にはそれくらいしかできんのだ。やはりノクマはジャブローに侵入したようだ。ノクマの反応が消えました。間違いありません。ついにジャブロー最大の出入り口を突き止めたというわけだ。反応が消えた地点を中心に徹底的に調査しろ。キャリフォルニアベースに出撃を寄せよ。了解であります。連邦本部を叩くチャンスというわけですな。オデッサを失った我が軍にとってこれ以上の挑戦は不利だからな。となればジャブローを攻略し決着をつけるしかあるまい。あ、その通りで。そして我々は木馬を呼んだ。我々は総括隊としてジャブローへ潜入する。あ、よう、ホワイトベースの艦長殿はどこだい。何の用だい。どこにいるんだよ。ブライトマリー、お呼びだぜ。ん、何です。セッガローチギだ。今日付でホワイトベースへ転属になった。未来、聞いているか。あ、素晴らしいわ。俺もついてきたな。こんな綺麗なお嬢さんとご一緒できるなんて。よろしく、未来将です。よろしく、未来さん。もっとホワイトベースも友達なんだろう。いやー、尊敬しちゃうよ。女性になかなかできることじゃない。生き残るために必死だっただけです。ジャブローやって、やっとのことで。それだけやばいさ。俺にはわかる。あんたの強さはすごいよ。そんな。俺の願うとこ。こちらです、ブロック。現在までのところ、以上です。こんな偏僻なところで報告することはあるかった。ジャブローの入り口を見つけました。よくやった、赤船。しかし、随分合ってないものですな、大佐。我がもやすやすと我々の侵入を許すとは。ジャブローの地下基地は軍事施設として地球上にある最大級のものだ。地上施設をいくら破壊したところで地下の中枢を叩かれば、ジャブロー攻略には繋がる。油断するは、しゃべさ。さて、うまく木場にたどり着ければいいな。本当にも敵がジャブローに侵入したって。はい、ホワイトベースが敵につけられてたみたいです。だとしたら、この宇宙船爆弾地域が危ないんじゃなくて、おそらく阻止レンタルもホワイトベースに迎撃命令が出ています。総理、
どれくらいの敵が入り込んでいるんだ。赤色のモビルスーツ、シャアなのか。マチルダが守ったホワイトベースには触らせん。ウッディ隊、ホバークラフトでは無理です。下がってください。至近距離からミサイルを撃ち込めば。冗談ではない。ウッディ隊、間違いない、シャアだ。奴が来たんだ。シャアめ、やられるわけにはいかない。出番だぞ、出撃よろしく。心得た。一応今回の編成を見せておくよ。前回と変わったのはジムコマンドにマー君を乗せていることかな。何か理由でもあるのか。今後始まるであろうジムコマンドとマー君による無双のための育成をしたいからかな。今後はジムコマンドが主力となるのか。いろいろ検討したけど、今のうちから育てることができて宇宙に行ける機体の中では一番マシだった。縛りに引っかからない範囲ではだな。そうだね。それじゃあこの編成で始めていくよ。このステージだけど、そんなに苦戦しないと思っているよ。何せ、味方の機体が結構育っているからね。連邦の地上ステージは、安定しているな。まあ、連邦の地上ステージ、一年戦争編では、ここを入れてあと2回しかないわけだが。そんなに少ないのか。やっぱり、急いでジムコマンドを育てないと、後が大変だ。宇宙ステージが今から楽しみだな。ジオンの地上ステージも、楽しみにしているよ。さらにできるようになったな、ガンダム。シャメ、逃がしはしない。甘いな、その程度の腕で。もらった。もう少し早く反応してくれ。いけるか。当たれ。この私にこうも当てるとは。少しはできるようだな。今回はジェブロー戦ということで、ジオン水泳部の皆さん、頑張ってください。なんだ水泳部って、水陸両用のモビルスーツ、シャア専用ズゴックと、圧壊しか出てきてないからな。シャア専用はともかく、圧壊なら大したことない。圧壊タンを舐めるなぁ、こんなに可愛いんだぞ。可愛さはどうでもいい。圧壊は水陸両用モビルスーツの中でも、柔らかいイメージがあるからね。どんどん落とさせてもらうよ。ああ、私の圧壊タンが、消えていく。この調子で撃破していこう。今の私を倒したいなら、ハイパーハンマーを受け止めてもなんともないやつや、どっちが前か後ろかわからないやつとかを持ってきてくれないと。わかったよ。お二方に連絡して来てもらうから、ちょっと待ってろ。いや、わざわざ呼ばなくて大丈夫だから。アッパイとズゴックで間に合ってるから。水泳部の部室に電話したぜ。今から行きますってさ。呼ばなくてもいいって言っただろ。てか、なんだ、この茶番。茶番言うなし、前振りだよ。後でお前が、本当に来たー、とか、リアクションしてくれよな。やってたまるか、と、言いつつも、ちゃんとリアクションしてくれるゆっくりであった。だからしないって言ってるだろう。甘いな、その程度の腕で。逃がしはせん。
少し早く反応してくれ。いけるか、させるか。この私にこうも当てるとは。バカな、私が押されているだと。ダメージを受けすぎた。このままじゃ。今作 G ジェネレーションスピリッツだけど、水中用モビルスーツが活躍できる機会が全くと言っていいほどないんだよな。そういえばここまで水中のステージなんてなかったね。イベントバトルで一つあったくらいか。結局水中に入らなかったやつだな。そもそもイベントバトルなので自分を出撃させられないが。そうか、今作は水中ないのか。 G ジェネーフでは結構あったような気がするけど、ユーコンとか編成した覚えがある。水中適性を持つ戦艦が今作にないからな。水中ステージがないからモビルスーツの水中適性だって事実上意味のないものになっている。そうなのか。水泳部の皆さん、かわいそうに。水中ステージがなくても水陸両用モビルスーツはそこそこ強いから地上ステージで活躍できないこともないけど、普通にプレイしていたら他に強いユニットはいくらでもあるし、あえて出撃させるまでもない手扱いになっちゃう。水泳部、そんな不憫なポジションだったのか。でもプロフィールを埋めるために使わざるを得ないから出番がないわけじゃないけどな。水泳部員数が多いから開発していくのも手間がかかるんで、水泳部員を地上で運用するプレイヤーにも負担がかかる。そもそもどうして水中ステージが少ないんだろう。さあな、各作品で水中戦をする話はあっても、 G ジェネで採用するステージになるほど主軸になる話がないからじゃないか。なるほど、そうかもね。その点 G ジェネーフは頑張っていたんだね。いつの間にか赤鼻包囲網が出来上がっているので、集中攻撃するよ。やめてあげてよ。見つけた、落としてみせる。一気に間合いを詰める。もらった。心に入れれば当てる。やってみるさ。これでどうだ。そこだ。この距離ならば。遅いわ。これで やられた。こいつ迂闊に前に出るから。しまった。残るはシャアだけだな。今回のステージやっぱり楽勝だったよ。動画の残り時間的にそんなはずないだろうが。って言ってみただけさ。水泳部員のおかわりが来るみたいな前振りをしていたしね。とりあえずこの赤いの倒しちゃうね。赤い彗星の扱いがひどいぞ。見つけた、落としてみせる。一気に間合いを詰める。もらった。遅いわ。これでどうだ。当たり。周りに入った。この距離なら
落ちろ。やつめ、化け物か。こいつ、迂闊に前に出るから。私にプレッシャーをかけるパイロットとは一体何者なんだ。シャーメン逃げたな。ジャブロー上空に到達しました。よし、モビルスーツ部隊の降下準備にかかれ。はっ。ジャブロー上空に敵編隊キャッチ。大部隊です。何？総員迎撃態勢。ジオンの侵入を許すな。はっ。かなりの数の敵が降りたみたいだ。敵はおそらくホワイトベースも狙ってくるぞ。やるしかないのか。これ以上敵の侵入を許す。ガムでも一機だけで片方の敵を倒すのは難しくないか。倒さないよ。時間を稼いでもらうって言ったでしょ。アムロには自分部隊が向かうまでの間、敵の攻撃をかわすことに専念させて、ホワイトベースの盾になってもらう。余計きついだろそれ。集中攻撃されてはいくらアムロでも危ないぞ。そうだね。それじゃあ後でガンキャノンとガンタンクを向かわせるよ。ゲストユニット3機で足止めをしてもらう。それでも敵を倒して数を減らせないのはきついと思うけどな。特にドムのバズーカは威力がでかいぞ。アムロならやってくれるさ。なるべく早く南の敵を倒して合流させる。それまでの辛抱だ。ホワイトベースとかにある特殊能力ビームかくらん膜とミノフスキー粒子の散布だけど、結構使える場面があるよな。それで、それがどうかしたのか。いや、その使うことをよく忘れちゃうよねって話。忘れるよな。これ今回を含めファーストガンダムのステージでホワイトベースが動けないって状況の時には毎ターン使っていくべきなんだけど、今回もたまに使い忘れてます。ごめん。ビームかくらん膜と
ミノフスキー粒子の散布、役に立つ時もあるけど、全く関係ない時もあるから、普通のプレイでは無視することも多かったな。普段から使い慣れてないと、忘れるよね。でも、パート10だったか。ファーストガンダムの第3話で、ミノフスキー粒子を散布していなかったら、おそらくマゼラアタックに落とされていたぜ。ああ、あの録画ミスの回ね。あの時はミノフスキー粒子にお世話になりました。わざわざ録画ミスの回、って言わなくてもいいだろ。ランバラルの回、っていいだろ。ごめんごめん。でも、それだけ役に立っているのに、やっぱり忘れちゃうのは、なんとかならないかな。ブライトさんも気がつかないよな。どうせ動けないんだから、ずっと散布し続けてくれればいいのに。ホワイトベースが動けなくても、ブライトさんは何かと忙しいんだよ。多分、散布係がサボったんだよ。なんだよ散布係って。だったら、一言言ってくれればいいのに。チームかくらんま空水よ、何やってんの、って。言ってそうだね。それ、むしろプレイしている私に言ってほしいな。それで思い出すから。ゲーム的には、お前が散布係だな。そうでした。ブライトさん、サボってごめんなさい。ゲストで出てきたジム、結構落とされてるな。今ので、半分になっちゃったね。どうも、ゲストユニットだと、落とされてもいいかなー、って思っちゃうんだよね。だから、結構突撃させてるんだけど。自分ユニットを鍛えるための生贄にするのか、かわいそうに。嫌な言い方をするんじゃない。プレイとしては、割と普通だと思うけどなー。まあ、私もよく、盾にするけど、するんじゃないか。そういえば、オープニングの件なんだが、あの、いかにも旧造品、ってやつね。それがどうかしたの？あれを入れたせいで、動画が長くなってしまってな。現時点で、このシリーズ中、一番長い再生時間になったから、どの程度画質が下がるのか心配で心配で。いつも再生時間を気にしていたよね。そんなに気になるなら、前後編に分けてもよかったんじゃないの？それも考えたんだが、オープニング入れたせいで二つに分かれるのは、なんか尺だった。尺だねー、って感じだった。なぜ言い直した？まあ、どうでもいいこだわりを持っていることは分かった。どうでもいいって言うなー。まったくもう、とにかく、ちゃんと作ったからな。これで賭けに負けた罰ゲームは、完了したからな。わかったわかった。とりあえずタグに、名曲の無駄遣い、ってつけておくから、いいだろ？なんてタグをつけてくれたんだ。とりあえずロックだな。ロックするんかい。そういや、量産機縛りについてなんだが、20機以上生産されていること、って基準を設けたのはいいけど、機体の生産数が、わからないものが多い、って盲点に気づいたわけだ。盲点なのか、これ、うかつなやつめ、って声が聞こえてきそうだけども。それで、この縛りについては、20機以上とか、ややこしいくだりは入れずに、単に、量産機縛り、ってないように戻すことにした。あ、戻すんだ。シンプルな表記に戻ったけど、それだと、何が量産型で、何が量産型でないのか、線引きが曖昧、って状況に戻らないか？よく考えたら、この動画を見てくれている時点で、みんな、量産型と、そうでないものについて、大体区別がつくだろうから、変に条件とか加えない方がいいと思ったのさ。確かに、ガンダムが好きで、原作を見ているなら、量産機がどれなのか、わかるだろうね。そういうわけで、量産機縛り、とだけ書いておけば、十分だろう、という結論に至ったんだぜ。別に私は構わないが、いいのかね、そんな曖昧な基準で。そもそも、量産機について、確実な線引きをしようとしていたのが間違いだったんだよ。量産機を愛する者が集う、講習会でも、量産機の定義は明確じゃなかったんだぜ。名前に量産型、って入ってるとか、型番や生産数から総合的に判断するとかしていたからな。何その集会、怪しすぎる。君も参加していたことについて、若干引いているんだが、
なかなか楽しかったぞ。それはさておき、縛りはもう普通に、量産機縛りにしたから。一応、新たに機体を使うときには、いかにその機体が量産機であるかを、熱く語っていくつもりだ。まあ。これまでか。こいつ、迂闊に前に出るから。さすがモップだ。なんともないぜ。この連携には耐えられなかったみたいだね。ちなみにジムの生き残りにも連携に参加してもらっているから、8人攻撃ができているよ。お前は8人攻撃にこだわりがあるみたいだな。こだわりなのかな。せっかく支援攻撃するのなら、少しでも資金を得るために支援の数を増やしたいってだけなんだけど。逃すものか。バカな、直撃だと。こいつ、迂闊に前に出るから。まさか、このゾックが。うわぁ、ボラスキニフ先輩。先輩って、君も水泳部員だったのか。
今回は楽勝だったよ。楽勝だったら、縛る意味ないな。たまにはいいじゃないか。次回のステージだが、MS イグルーの第4話だ。お、ジオンのステージだね。次回から、1年戦争も12月に突入だ。一層厳しい戦いになるぞ。覚悟しておくよ。それじゃあ、今回は終わりだね。ここまでのご視聴、ありがとうございました。パート17に続きます。またなぁ。SD ガンダム G ジェネレーションスピリッツ、ゆっくり実況プレイ、パート17、始まります。今回は、MS イグルーの第4話だ。ジオン視点のステージだから、私がプレイするぜ。私はまったりお茶でも飲んでいるから、適当に始めちゃって。ならばそこで見ているがいい、ジェイウォックの活躍をな。ジェイウォック？今画面に映っている、なんか大きいものを抱えたズゴックのこと？大きいものは武装で、モビルスーツ部分がジェイウォックだ。ま、イベントを見ていればわかるから、始めていくぜ。南米、ジャブロ、アマゾン川流域にあるとされる地球連邦軍本拠地である。広告軍にとっては、ジオン独立戦争開戦時からの第一攻略目標である。なぜなら、このジャブローは、基地施設だけではなく、モビルスーツや艦船の工場、艦隊クラスも停泊できるだけのドック、そして参謀本部までも備えており、名実ともに連邦軍の心臓部だからだ。それゆえに、ここを陥落できれば、連邦軍そのものも崩壊させることができるとまで言われる。しかし、この難攻不落の要塞を目前にして、敗戦を重ねてきた広告軍は、オデッサでの戦闘後、徐々に地上での戦闘活動の継続が困難となり、戦局は空へと移っていった。そして、宇宙世紀 0079、12月、戦場が空に移りつつあるか、我々603に新たな任務が与えられた。ジャブローから空へ向けて打ち上がってくる地球連邦軍の艦隊戦力を高高度から抑止し、撃墜する。衛星軌道上からの大気圏突入、そして降下姿勢のまま地上の標的に対して奇襲攻撃。そうだ、もはや戦局は603技術試験隊に対しての試験ではなく実戦を要求していた。だが、たとえこの技術が未来へ繋がることがなくとも、私はこの命令に評価を下そうと思う。技術が多くの人々を助ける未来の扉だとするなら、評価はその未来への扉を開く鍵だと私は信じているから。ジャブロー上空に海原を見た。以上が第604試験支援官ムスペルヘインの最後の報告です。第604試験支援官ムスペルヘイン艦長のモデルは、わしの訓練の付き添いをしてくれた友人だった。まさかそのような根拠で我々がこの任務を引き継がされたのではないでしょうね。では、今回の任務について説明します。モビルダイバーシステム、ジャブローより打ち上げられる敵艦艇を攻撃、清掃艇への再突入能力を有し、また各種兵装に乾燥艦は大型コンテナを搭載、それらを喧嘩して制御する全国からあります。ゾンカを再突入に使うのか。海の中で使う機会はもうないってことよ。全国は作戦終了後、地上にて廃棄されます。つまりは使い捨て、いよいよもって急増品か。ああ、その急増品のパイロットがベルナー・ホルバイン氏、よろしく頼む。海兵、私は上官ですよ。よろしく、上官殿。貴様、戦火テロの分際で。ああ、はい。要人ゲームへようこそ。ベルナー・ホルバイン少尉。ん？それは。ああ、じいさんの畳だ。俺のじいさんは、こんな森一丁でサメと戦った。そして、サメだけが浮いてきた。お、何だったの？うちの家ではじいさんはまだ潜り続けていることになって、20年間だ。目が見えても長いじいさんだな。だいたい、海もないのに大変なこと言うのがおかしいんだ。では、全国にエンジニアリングスターを登場させるわ。なるほど、海兵を監視させるね。その言葉は、いささか不適切かと。で、誰を乗せるの？それは、いやー、少尉とモビルダイバーに乗れるなんて光栄だな。ようこそ夜の海へ。着いたのか。みんな獲物だ。
下を噛むなよ。どうした、攻撃のチャンスじゃないか。黙ってろ。最後攻撃、あんた敵の迎撃が分かってて、しかも高度を失った。敵艦がもう衛星速度、まあ獲物が見えてもあれだ。これ以上はもう無理でしょう。作成失敗の原因は明白です。しかしシステムもまだ完全とは言わせ。それに勝利も、勝利も、勝利、君の操縦適性はマシや注意が証明してくれたよ。勝利はこの軌道領域作戦をどう見てる。戦場は確実に宇宙に移りつつある。我々も地球周辺地域にこだわり引きこもってるわけにはいかないんだ。キャリア区隊を焦る気持ちを僕は理解できているつもりだ。勝利、明日僕は本部に作戦の中心を駆使するよ。海兵はいつも最前線に投入される。どうってことだね。今ここが風向きの悪い最前線ってだけだ。俺の爺さんはさ、こう言った。獲物を取ろうとする、海がその気にならない限り獲物はない。だから海に潜る。何度でも何度でもってな。技術屋さんは違うのか。一度や二度不都合があったからって状況が逆風だろう。いや、全国はいい機械だぜ。水中用モビルスーツのパワーは桁外れだからな。わかるかい、俺の海を。勝利、よし、次で最後にしよう。ああ、運用試験を再開する。モビルダイバーは再度ジャブローに向け突入。上昇する連邦軍艦艇を攻撃せよ。この仕方は準備をなせ。なお、今回の兵装拡散ビーム航空ベルメはモビルオーナー用のものを急遽転用したため、長時間の照射は爆散の可能性がある。おや、今日は静かだな。艦長、敵艦らしき反応。ウェルソーチ、迎撃用意。ズダ、出ます。見えた、敵艦2つ。呼ばれていたの。そしたら艦長、これからの水平の目の前です。直ちに離脱行動を。俺を投下しろ。どんな投下だって構いしない。これが最後のチャンスだ。投下して。艦長、艦全体を危険にさらすのですか。あなたらしくもない。誰が引き込んで死んだんだろう。そうだったはずだ。私のすべきこと、俺しかは始め。よし、エントリー。勝利、投下します。俺の海だ！ヤッハー！勝利、連邦軍艦艇の発進を確認しました。マゼラン級およびサラミス級、まもなく視界に入ります。ゼーゴックの完成降下時間はわずかです。すぐに攻撃を。見えた。これより攻撃に移る。け、海が波立っているぜ。イベント見入っちゃったよ。熱いだろ。さて、このステージは宇宙マップと空中マップに分かれていて、行ったり来たりはできないんだ。空中マップでデイゴックが頑張っている間、自分部隊は宇宙で敵を迎撃するぜ。なるほど。空中マップの方は、デイゴックだけなんだね。編成だけど、メンバーの配置はこんな感じで。あと、旧作を、ザク2に開発しておくよ。一年戦争も終盤になって、やっとザク2なのね。いろいろとカツカツなんだよ。後に生産したい機体もあるし、今は現状の戦力でなんとかするしかない。節約志向が身についてきたか。私にとっては嬉しいことだよ。まあ、日陰者部隊だからろくな機体が回ってこない。で、設定を妄想すればテンション上がるしな。ごめん、全然わからない。画面を見ての通り、ジェイウォックのマップの方は時間制限があるんだぜ。時間内に戦艦を全部落とさないと、失敗になっちゃうから注意だ。サラミス3機か。
うまく立ち回れば大丈夫そうかな。じいさんも言っていた。森は獲物の目を覗き込めるぐらい引き寄せてから放てってな。結構威力が高いけど、やっぱり一撃では沈まないね。原作では一発で5隻ほど沈むのだが、まあゲームバランスを考えたら仕方ないな。2回ずつ当てなきゃダメって考えるとターン数余裕がないね。ターン数もそうだが、エネルギーとか今はまだ言えないその他の問題とかがあるから、デイウォックの方意外と神経を使うんだぜ。まだ言えないことがあるのか。敵の増援が来たことでお分かりいただけたと思うが、宇宙マップの方もかなり厳しいステージになっているぜ。一気に囲まれたね。しかも君の嫌いなボールとセイバーフィッシュが群がってくる感じだね。こいつら格闘攻撃を仕掛けてもひらひら避けるからな。早いとこ数を減らしたいけど、あんまり思うようにいかない。強力な自分ユニットもいないしね。なんだかんだでジオンのステージまだ4つ目だから全然育っていないし、レベル30のフェニックスガンダムでもいればあっさり壊滅させられるだろうけどな。でもそれだとやっぱり楽しくないだろ。私はそういう方が楽しめそうなんだが。バッタバッタとなぎ倒して爽快感が味わえそうじゃないか。ガンダム無双であれ、ジャンルが違うゲームと比べるな。確かにプレイスタイルは人それぞれだな。逆に言うとこのゲームいろんなプレイスタイルで遊べるゲームだとも言える。君みたいにマニアックな縛りを設ける人とかね。お前みたいにモビルスーツを使わずに戦車と戦闘機でプレイする人とかな。待て、好き好んでそんなプレイをしたわけじゃないぞ私は。ちょっと雑談していたら宇宙マップの方がすこぶるヤバい状況になっているな。なんかみんなバチバチ言ってないか。落ちそうじゃないか。案の定思うように敵を減らせていないから囲まれたままの状況が続いているな。正直まずいです。うんだね。これは現実逃避を兼ねてデイウォックの戦闘でも運用か。鳥は獲物をよく引き寄せてから放つもんだ。逃がされぜ。フォースよし。メインブロックへの誘惑。くそー、艦の制御が効かねえ。この艦が落ちるってのか。バカな。今日は大量かもな。よし、まずは一つ。くそ、敵か。戦闘機が出てきたね。あいつが厄介なんだよ。二つ目撃破、上出来だ。ショイ、次が来る。連邦戦艦マゼラン級1。今日は大量が期待できそうだ。一隻増えましたとさ、戦闘機も増えてるね。狩りってのはな、こうやるんだよ。フォースよし。メインブロックへの誘惑。くそー、艦の制御が効かねえ。この艦が落ちるってのか。バカな。今日
今日は大量かもな。三つ目撃破、残すはあと一つと言った感じでサラミスは全部落とせたぜ。あとはマゼランだけだね。これなら残りのターンでなんとかなりそうじゃないか。ここまで来ると欲が出てくるから、周りをうろうろしている戦闘機全部倒すよ。で問題は宇宙の方なんだが、で、あ、ごめん、戦艦に搭載されているジム落としちゃった。初めてのジムを捕獲できるステージだったのか。まあ別にいいよ、差し当たってジムが必要なわけでもないし。正直なところかなりいっぱいいっぱいだから、敵を捕獲するとか考えている余裕がなくて。4倍速で分かりにくかったかもだけど、後ろからまた敵が増えたからね。いよいよ年貢の納め時だな。前方の物量恐るべし。戦闘機にボールにジム、雑魚しかいないのに、なんだこのプレッシャーは。てか、これ本当に大丈夫か？画面見ている限り、無理ゲーなんだが。大丈夫。私は信じている。奇跡を。奇跡頼みかよ。てか、起こるとしたら、どんな奇跡だよ。突然、流星群が降り注いで、敵艦隊をまとめて撃墜する。ついでに、なぜか資金と経験値もゲットする。都合良すぎるだろ。それ敵が倒されるだけならまだしも、資金と経験値って虫のいい話だよ。じゃあこういうのはどうだ。赤い彗星が助けにやってくる。お、原作で助けに来たのか。いや来てない。原作で起きていない出来事が原作を再現したゲームで起きるわけないだろ。だからこそ奇跡なんだよ。コンスコンのリックドム12機とか、来ないかな。現実から目をそらすのはそこまでにして、この状況をどうするか、真面目に考えたらどうだ。もう無理だろ、これ。諦めとるー。しっかりしろ。なんでそこで諦めるんだ。自分でプレイした結果だけど、この画面を見れば、もう無理ってわかるだろ。それこそ、月光町でも呼ばない限り、ひっくり返せないって。見損なったぞ、君は。どうでもいいこだわりで変な縛りを押し付けてきたり、私が苦しむ様子を楽しんでいたりしたけど、ガンダムに対してはいつも本気だと思っていたのに、絶対に諦めないと思っていたのに。お前そんな風に思っていてくれたのか。ゲームプレイ中に弱音を吐くなんて、それでもゆっくりですか、この軟弱者。そうだな、私たちゆっくりだったな。すまなかった。もう弱音は吐かない。どんな絶望的な状況だって、乗り切ってみせる。うむ、それでこそ君だ。私にとっては物量など、脅威にならないことを、教えてやる。いつもの調子に戻ったようで何より。まあ、状況は依然としてヤバいけど。ここに来て、ようやくジュナスのテンションを超強気にできたよ。超強気なら、敵を一撃で落とすことができる。一気に数を減らすチャンスだ。でも、エネルギーが尽きちゃったね。一旦戦艦に戻す。彼が戻ってくるまで耐えられれば、私の勝ちだ。運命の一ターンだね。無事に、乗り切れるといいけど。乗り切ったどう？乗り切れるもんだね。戦艦のしぶとさに定評があるのは、君の場合も同じみたいだね。主人公補正的な何かが、かかっていたに違いない。だけどまだ、安心はできないでしょ？敵の数が減ったわけじゃないんだから。大丈夫大丈夫。風向きは完全にこっちに来ている。前のターンで戦艦に格納していた、ジュナスのザクの補給も終わったし、敵の真っ只中に放り込むよ。
あとは彼に任せ、戦艦は下がらせる。それって、今度はジュナスが危なくないか？超強気になっているから大丈夫だ。このゲーム、テンションによって防御力が変わるから、今の彼なら結構耐えられるはずだ。そうだったのか。今まで知らずにプレイしてたよ。反撃でどんどん倒していくぞ。それに、そろそろ時間が来る。時間って、何か起こるのか？その辺にいるボールのほとんどは、戦艦に搭載されているボールだからな。エネルギーが切れて、母艦に戻るはずだ。まさか、そこまで考えて、戦艦搭載のボール以外を、優先して倒したのか？戦いは常に、2手3手先を読まないとね。ほら、あいつら引き上げていくぞ。一時的とはいえ、楽になったね。そして、デイウォックの方は、ラストターンだ。海が波立ってやがる。逃がされず落とすぜ。メインブロックへの誘惑、くそー、艦の制御が効かねえ。この艦が落ちるってのか、バカな。今日は大漁かもな。撃や！これで全てを破壊した。全国目標達成。モビルダイバーはこのまま高度落とし、回収部隊との接触願います。了解した。周囲敵影なし、このまま完成効果を維持する。こんなにないだ海は初めてだ。追撃がいたのか。俺の悲しい雰囲気だけど、この曲で盛り上げていくよ。ホルバイン少尉の消息は気になるけど、宇宙の戦闘はまだまだ続いているからね。展開が見えた。4分半くらい、4倍速で残りの敵を倒しているぜ。となると27分過ぎくらいまで飛ばしても大丈夫そうだね。正直このステージはもっと簡単だと思っていたよ。名前のある敵も出てこないし、ジム、ボール、セイバーフィッシュ、ってラインナップだから、苦戦する要素はない、って。しかし、このざまなわけだね。MS イグルーのステージも4つ目だし、今考えれば簡単なはずはなかったんだよな。気楽に、デイウォックの勇姿を眺めていればいいや、なんて考えていた自分が恥ずかしい。まあ、ザクさん一つだけで、よくやったと思うよ。実際、時間が余ったら、わしや注意の戦闘でも見ておこう、とか考えていたけど、そんな暇はなかったぜ。今回の再生時間、長めだね。このシリーズの中で、再生時間ランキング、現時点でトップだぜ。みたいなことを、前回言ったばっかりなのにな。どんどん更新しているね。あまり長くしたくないんだけどな。画質が落ちるってのもあるけど、見てくれている人の時間を、そこまで使わせるのは、悪いからな。貴重な時間を割いてくれているわけだしね。でも、もともとが長いゲームだから、短くするにも限界があるんじゃない？収録時間だと、
2時間近くかかっている内容を30分にまとめるのはきついんじゃないか。シナリオの最終ステージなんかはもっと攻略に時間がかかるかもしれないしな。あまり長くなるようだとまた前後編に分けさせてもらうことになるけど、あとはもっとうまく立ち回ってプレイ時間自体をいかに短くするかだね。そのあたりも課題だな。実際この時間になるとだんだん疲れてきて雑なプレイが目立つようになってきているぜ。いや、初めから君のプレイは雑だったような気がするんだが。耳が痛いぜ。まあ、いろいろと課題が山積みってことだな。今後、一つずつ解決していけたらいいけど。ようやく終わりが見えてきたね。終わりが見えているけど、油断できん感じではあるな。まあ、中盤はどうなるかと思ったけど、なんとかなってよかった。簡単だったら縛る意味がない。敵味が言っていたからな。どんどん苦労しろ。詳しいことはまだ話さないけど、実は、次のステージが、かなり苦労しそうなんだぜ。もしかすると、すべてのステージの中で、一番難しいかもしれない。な。なんだって、ちなみにそれは、連邦とジオン、どっちのステージなの？ジオンの方だぜ。つまり、私のプレイだな。ならいいや、頑張ってくれ。急に興味を失ったな、お前。まあ、そんなわけだから、次回の更新がなかったら、積んだか、無茶しやがって、とでも思っておいてくれ。失踪フラグを立てるんじゃない。積むとか積まないとかじゃないだろ。できるまでやるんだよ。厳しいな。でも、逆に考えれば、次回、ちゃんと更新されたら、その後は大丈夫っぽい、とも考えられるぞ。いまいち不安だな。今回のステージ、楽そうだとか考えていたくせに、こんなに苦労しているじゃないか。意外に苦労するステージが、他にもありそうだ。ま、なんだかんだでなんとかなるのが、Gジェネだからな。そんなに心配しなくても大丈夫だ、と思う、多分。思うとか多分とかは余計だ。今後のジオンのステージだけど、使っていく予定の機体はあるのかい？ある機体を適当に使う、ってのが方針だけど、やっぱり少しでも戦力が欲しいから、そろそろゲルググに登場してもらいたい。ゲルググ、どうやって入手するつもり？テストで出てくるステージはあるけど、ランク S まで上げるのは難しいと思うから、いずれ連邦ステージで捕獲してもらうしかないかな、って思ってるよ。どのステージだろう？まあ、その時が来たら言ってくれ。忘れてるかもしれないから。わかったぜ。ここいらで、今回初めて出撃した、イェーガーさんの戦いを見てみよう。よそ見はいけないな。そら、お仕置きだぜ。敵の動きが止まったら仕掛けて。引いてください。逃げられやしねえぞ。ぶっ壊させてもらうぜ。遅い。ほらほら。メインブロックへの誘爆。くそー、艦の制御が効かねえ。この艦が落ちるってのか。バカな。こっちもマジでね、負けられないんだよ。戦艦の落ちる姿も見飽きたな。あのセリフ何回聞いたかわからないくらい聞いているよね。イェーガーさん、ずっとゲストにいたんだけど、初期能力値地味に強かった。今までも使っておけばよかったのに。指揮範囲の関係で誰か一人はゲストにいる必要があったからな。魅力の高い彼に残ってもらっていたんだ。なるほどね。そろそろそっちも人増やせば。そうだな、検討してみるよ。
結果、マゼラン級1、サラミス級3の撃沈を確認しました。遺憾ながらベルナー・ホルバイン少尉の消息は確認できてません。じいさんと同じ海で死ねたんだ。うん。艦長、調査の件ですが、少尉のおじい様は海で亡くなってはおりませんでした。サイド3の病院のベッドで。彼にとっておじいさんは海で死んだ。それでいいじゃないですか。心の海だ。海は見えたか、海兵。なのか、だと訂正しておくぜ。そんなわけで、無事にクリアできました。1ステージ1ステージが疲れるね。そして、問題の次の話だが、機動戦士ガンダム戦機、ロストウォークロニクルの、第3話だぜ。あれ？さっき、次はジオンのステージだって言ってなかった？ガンダム戦機は連邦のステージじゃないの？と、思うだろ？ところがギッチョン、次回はジオンのステージなんだよ。まあ、この辺の話はまた次回な。わかったよ。それじゃあ、今回はここまでだね。ここまでのご視聴、ありがとうございました。次回、パート18に続きます。またなぁ。SD ガンダム G ジェネレーションスピリッツ、ゆっくり実況プレイ、パート18、始まります。今回は、機動戦士ガンダム戦機、ロストウォークロニクルの第3話だぜ。戦機のシナリオ、第2話までは連邦視点のステージだったのに、今回はジオン視点のステージなのね。スピリッツには、途中で操作する陣営が変わるシナリオが、いくつかあるからな。ま、この辺の話は、後でゆっくり話していくぜ。わかったよ。ともかく、ジオン視点ということなので、プレイは任せた。おう、任された。オデッサの戦いの勝利によって、地上での戦局を盛り返した地球連邦軍は、徐々に地球上での制圧権を取り戻していく。そして、それに伴い、第三小隊にも次なる任務が下された。ジャブロー防衛任務。地球連邦軍本部、ジャブローへ攻撃をかける、ジオン軍降下部隊の阻止と、地上に降り立った敵戦力の掃討任務である。この、ジャブローでの戦闘は熾烈を極めたが、次第に物量に劣るジオン軍は敗走を始め、それにより戦局は決したと判断したマットは、敵に対して撃破ではなく投降を呼びかけるよう、ラリーたちに命じた。無駄な戦いはしない。無駄な殺戮はしない。無駄な血は流さない。しかし、その判断が仲間の死へとつながってしまう。
ラリー、嘘だと、嘘だと言ってくれ、ラリー。なんであの時ラリーを止めたんだ、マッド隊長。敵は目の前にいたんだ、ラリーは撃てたんだ。それをあんたが投降させろって、あんたが止めさえしなきゃ。第三小隊は補給作業が済み次第アジア方面への出撃命令が下る。これが本部からの指令だ。ただしラリー少尉の死のこともある。戦力的理由としてこの命令を白紙に戻すことも可能だ。俺は行くよ。兄貴、ジオンの兵を皆殺しにするために。一方、オデッサの敗戦後アジア方面に逃れたケンリーダーシュタット率いるジオン外人部隊は列邦軍の敗残兵狩りによって徐々に追い詰められていった。そしてその戦いの中でケンたちも大切な仲間である勇気を失ってしまう。勇気が、勇気が、勇気五条。勇気は私をかばって、私のせいで。隊長、喋るな。隊長、メイさんだけは空へ連れて帰ってあげてください。お前、隊長がメイさんにご自分のお嬢さんのことを見ていたの知っています。だからこそメイさんだけは空へ。いいから喋るな、早く止血を。アジア方面軍にはまだ打ち上げ可能な HLV が残されているはずです。それを使って空へ。空へ帰るときは全員一緒だ。ケン隊長、ありがとうございます。勇気、勇気！これは戦争だ。しかし、だからといってそんな言葉でごまかすことができるのか。この血の償いは誰が受けるべきなのだ。誰にこの報いを。連邦軍全ての兵にこの血の代価を払わせてやる。自分の判断ミスによって部下を死なせてしまったマット、そして勇気の死の代償を求め復讐期と化したケン。仲間の死の代価は彼らに思いの行き着く先を与えず、運命は互いの力によって二人を戦場へと誘う。どの船を引きにして補給作業をしているということなどない。ではいつになったら出航できるんです。ただでさえ空へ出航待ちの船が過密状態なのだ。その中で我々も最善の努力をしている。早く空へ入れ。焦んなよ、フォルド。撃ってたい。レイチェル、いつからここへ。少し前です。オデッサの戦場からジャブロへ。オデッサ、あの、彼女のことで、なんて言ったらいいのか。君はマチルダにとって一番の親友だった。気持ちだけで十分だよ。でも、残されたあなたは。マチルダが命を落として残していったものを、私は彼女の思い出とともに大切にしていくつもりだ。撃っていたい。強き決意。転属？やっぱり転属命令を受けることにしたよ。いろいろ世話になったね。そうか。そうかって隊長、なんでそんな簡単に。アニー、どうして。寂しいよ。転属先って遠い空なんでしょ。モビルスーツのメカニックとして腕を買われてね。ほら、あの戦艦ペガサス級2隻あるよ。緑色の戦艦だよ。行けよ兄、こっちのことは任せとけって。
俺がきっちりとラリーの仇を取ってやるぜ。アニッシュ、あんたラリーの後を追うつもりなのかい？は？なんで俺が？これは戦争だ。兵が死ぬのは当たり前だろ。問題は死ぬことじゃない、何のために戦ったかってことだ。少なくともラリーは隊長のやり方を信じ、それを貫いた。最後まで。そう、本当に最後まで。もういい、アニ。俺は部下を死なせた。隊長としての資質を問われても仕方ない。だからみんなが他の隊へ行きたいというのなら止めはしない。冗談じゃないよ。あんたそんな気持ちで私を送り出そうっていうのかい？ラリーも私もあんたを信じて戦ってきたんだ。ノエルだってアニッシュだってそうさ。アニ、だからさ、隊長は絶対に生き方を変えないでよ。ここであんたがくじけちまったらラリーがやってきたことが無駄になっちまう。胸を張って送り出してよ。第三小隊の一員だったって自信を持って戦場へ行けるように。アニ、分かった。これから空は激戦が待っているわ。死ぬなよ。必ず戻ってこい。ここに。もちろん。それでこそ私たちの隊長だ。戦いを早く終わらせるための戦い。俺はそれを信じてきた。しかし、そのために部下の命を危険にさらしているのだとしたら、そこに俺の目指そうとしている理想はない。教えてくれ、ラリー。俺は間違っているのか？隊長！隊長！聞いてます？ん？ああ、何かあったのか？実は追加情報が入ったので。追加情報？はい、我々の新型モビルスーツなのですが、ジオンの正式名称でゲルググと呼ばれている機体らしいです。ゲルググ？ゲルググはオデッサよりアジア方面へ向かい、各所で我が軍と交戦しつつバイコヌール宇宙基地へ向かったそうです。交戦した我が軍の状況は？全部隊がほぼ壊滅状態、無慈悲な鬼神。生き残った兵がそう言ったそうです。無慈悲な鬼神か。待って隊長、あまり自分を責めないでください。隊長だけが全部を背負い込むなんて間違ってます。マリー少尉や兄だけじゃない、私や兄首相長だって信じているんです。隊長のやり方が正しいんだって。流さなくていい血なら流さない方がいい。初めて隊長と作戦を共にした時、隊長のその考えを知って驚きました。そんな風に考える軍人がいるんだって、私感動したんです。だから胸を張ってください。それでもくじけそうになったら私を、いえ仲間を頼ってください。いつでも。ノエル、ありがとう。空に投げる。はい、ダガス司令。空に残してきた娘さんのことでも思い出したのか？いえ、すみません。謝ることではないさ。しかし、ダガス司令、わかりません。なぜ民間人でもある名を我々の部隊に入れたのです？もちろん優秀なエンジニアであることは認めますが。うん、君の質問はもっともだ。こちらの都合で君たちが負担をかけさせているのも事実だしな。知っての通り、遠国の父ジオン大君が亡くなられた後、本国ではザリクが権力を欲しいままにし、ジオン大君派は日陰者扱い。メイの実家はサイド3でも名家と呼ばれているが、彼女の父も私と同じ大君派だったのだ。それゆえにあの年でこんな前線に送られてくるとは。私はメイを自分の手元に置くことで彼女の身の安全を考えたのだ。しかし俺最高地上戦闘は厳しさを増し、我々は連邦に追い込まれつつある状態だ。それゆえ私もメイを空に戻すことには賛成だよ。それは司令も同じです。ん？オデッサの陥落でマクベ司令と同様に空へ脱出することもできたはずなのに、我々外人部隊なんかのために地上に残られ指揮を取られている。また戦のつもりか、仲間が。司令、我々は勝つ、そして共に空へ。はっ、ダグラス司令。聞こえるか、アニシ。我々の戦闘にはバイコヌール宇宙基地がある。開戦後すぐにジオンに占拠された基地だ。その基地にはジオンの敗残兵や負傷兵が大勢集まっている。空へ戻るためにはすでに討伐隊も展開しているが、あくまでも我々の任務は新型モビルスーツの破壊のみだ。決して逃げようとした敵まで攻撃する必要は。隊長、そいつらに銃を向けられたらどうするんです？それでもなお撃つなと俺に命令するんです。悪いな、俺は容赦なくジオンの奴らに引き金を引きます。たとえそれが負傷兵だろうと構わずに撃ちます。アニシ、憎しみは何も解決しないぞ。はあ、俺たち兵士は敵を倒すのが仕事だろ。それともまた敵の命を救うために味方を殺す気ですか？アニシ、いいな、無駄な殺戮はするな。
警報だ。遠方へ。分かったら、まもなく発射される HLV に乗るのだ。嫌だよ。私だけそれ上がるのは。心配するな、ジェイクも一緒だ。無事に空へ戻れる。ジョーマネルが子供の思いだったよ。どうして私だけなの？いるの？遅れる分の原因は空へ上げるが、残された原因を指揮するために私は残らなかったのだ。行くんだ、メイ。嫌だよ、みんなと一緒じゃなきゃ。私も地上に残る。みんなと一緒に戦う。勇気の気持ちを無駄にするな。ケン、ジェイクと共に HLV で空へ戻るんだ。お前を死なせるわけにはいかない。ジェイク、メイを必ず空へ連れて行けよ。あ、ガースキーもやられるなよ。ケン、最後に直接さよならぐらい言わせてよ。ダメだ、昔のままの俺じゃない。昔のままって何のこと？剣は剣だよ。急い、 HLV の射出開始しよう。待っているよ、剣。空で待っているから。必ず迎えに戻ってきてよ、剣。大将、連邦は包囲を展開します。このままだと、メイが乗る HLV が危険です。基地周辺の連邦を排除、射出までの間、HLV を死守する。メイたちは必ず空へ送り届けるんだ。そして俺たちも空へ戻る。邪魔はさせん、連邦だ。ようやく出番だけど、ジオンの地上ステージなのでマスターユニットだけの出撃になるぜ。この時点で厳しいステージだってのがわかるね。味方は全部で3機しかいないので、3回して迎撃に当たらせるぜ。現時点で縛り4に引っかからない戦艦がないからね。いや、しかしこれは相当きつそうだ。マスターユニットのブフだけど、パート3で使ったザク 2J 型から開発したぜ。ヒルドルブの時ね、あの時もマスターユニットだけの出撃だったっけ。あの時はどうにかなったけど、果たして今回はどうなることやら。ゲルググヤスカ、なぜこんな殺戮のための戦い方をする。貴様らに仲間を殺された。その血の代価を払わせる。それはお互い様だ。俺たちも大切な仲間を失った。黙れ、血の報いを受けろ。ご覧の通り、全方向から押し寄せてくる敵から HLV を守らなければならない。3人だけだと足りないように見えるのですが、足りないぜ。だから HLV にある程度のダメージが通ることは覚悟の上で、要所要所を抑えた防衛をしていくよ。この中では剣のゲルググが強いみたいだね。超強気になったし、一角の敵を全滅させられれば結構楽になるんじゃない。そう思っていた時期が私にもありました。でもエネルギーがかなりシビアでな。一応エネルギーは毎ターン回復するけど、一回攻撃する分のエネルギーしか回復しないんだ。それじゃあ全然数を減らせないじゃないか。そんな状態でどうやって HLV を守りきるのさ。残された手は一つだけだ。味方の機体を盾にする。そうそう、うまく盾になるのか。敵の行動パターンを説明しておくぜ。移動する前の状態で射程内に攻撃できる相手がいれば攻撃する。射程内に誰もいなければ HLV に向かって移動する。射程内に HLV があれば最優先で攻撃する。こんなところだな。ふーん、それでどう対応するの。敵の射程内に味方のモビルスーツを配置して HLV に近寄らせないようにする。それだと味方のモビルスーツが集中攻撃されるんじゃない。無論覚悟の上だな。敵のターンの間は回避に専念して、なんとか生き残ってもらう。HLV の発射まで持てばいいけど、あと、倒せる時に敵の数を少しでも減らしたいわけだが、攻撃力の強い敵を優先して倒していく。マットのガンダムとアニッシュのスナイパーを除けば、陸戦型ジムが一番攻撃力が高いから、優先的に足止め、または撃墜していくよ。大変そうだね。としか言えない。さらに厄介なことに、この後敵の増援が何回か来るから、
それに対応できる位置へと、少しずつ移動させていくよ。造園まで来るのか。そういえば、どうして第3話から、ジオン視点のステージになったんだろうね。縛り位置を設けた最大の理由が、シナリオ途中での陣営の変更なんだぜ。さっきまでマット隊長の視点でプレイしていたのに、次の瞬間には敵になっているという、なんとも感情移入しにくい感じになってしまっている。どうして、ジオン視点に変わったんだろうね。理由はわかっているんだ。このステージで連邦に味方したら、何の苦労もなくクリアできちゃうからな。あくまでも自分部隊は、不利な方に味方するようになっているのさ。なるほどね。有利な方に味方しても、ゲーム的に面白くないってことか。常に不利な方に味方するってやつ、どこかにあったな。それスタルビーイングじゃないし、なんだっけ？ダンクーガノバじゃないか？そうそう、それそれ、ガンダムじゃなかったね。それで、戦況はどうなんだい？剣の方面は余裕なんだけど、他が危ないな。特に、ガースキーのザクが危ない。あともうしばらくだけど、持つかな。計算外だったのが、マットの陸戦型ガンダムが、ガースキーのザクを追いかけちゃったことだ。マットとアニッシュは、剣が引きつける予定だったのに。今さらどうしようもないね。応援に行けるユニットなんて、どこにもないし、耐えてもらうしかないかな。残り2ターンか。HLV を、狙える位置までたどり着いた陸戦型ジムもいるし、なんとかしないと。ジュナスもグフで頑張っているけど、いかん戦無改造だからね。おとりになるのが精一杯か。地上用のユニットを鍛えられるステージが、ここまでなかったからな。ジオンの場合、宇宙と地上の両方に出撃できるユニットが、この時代は少ないから。それこそ、自分部隊にもゲルググが欲しかったね。おっとここで、マット隊長から容赦ない180ミリキャノンが、いてぇ、なんてことしやがる。マット隊長の行動パターンくらい、剣のゲルググ狙いでよかっただろうに、なぜそう設定しなかった。ラストターン、果たしてどうなるか。ここでようやく、ジュナスのグフが超強気で無双を開始、敵の数を減らせるだけ減らすよ。お前たちには、なんで宇宙の声が聞こえないんだよ！消えろ！そんな、命が消えていく。それでも戦わなきゃならないんだね。思い出したように戦闘デモを見てみました。これまで余裕がなかったからね。生きるためには仕方のないことなのだ。悪く思うなよ。行くぞ。落ちろ。そんな。戦いの道を選んだ以上、どちらかが倒れることは分かっていたはずだ。名前のあるキャラクター同士の戦闘でも見たかったけど、余裕がなかったので許してほしいんだぜ。マットと剣の対決は、最終話までお預けということで。それよりも今は、HLV を、無事に守りきれるかが大事だからね。
そうだな。でも、あと少しだから大丈夫だろう。って、マット隊長、もうやめてくれー。こいつは俺が仕留めてやるよ。見てやがれ。もらったぜ。チッ、かすったか。あまり効果ねえみてえだな。ダメージを食らいすぎた。交代します。ガースキーがやられた。やばい。ここまで来て。守りきったぞ。残りヒットポイント98だったけどな。ギリギリじゃねえか。行け、メイ。空へ戻るんだ。任せてください。 HLV 射出開始、発射します。ラリー、お前への手向けだ。しっかり受け取れ。しまった、 HLV は落とさせはしない。やめろ、アリッシュ。やめるんだ。あいつ HLV を守るつもりなのか。あんたこと撃つぞ隊長。アニシュ、もういい、やめるんだ。なぜだ、なぜラリーの仇を討つのがいけないんだ。憎しみは憎しみしか生まない。本当は分かっているはずだろう、アニシュ。だからお前は撃てなかった。いや、撃たなかったんだ。我々のここでの役目は終わった。連邦のパイロット、俺たちは仲間の死を忘れはしない。血の代価を払わすまではまた次の戦場で会うことになるだろう。俺たちの任務はまだ続行中だ。奴との決着は必ずつけることになるだろう。無事にクリアできた。こんなに嬉しいことはない。よかったよかった。これで失踪せずに済むね。失踪？そんなことするわけないだろ。あれだけフラグを立てておいて、よく言うよ。すまんすまん。さて、次回だけど、機動戦士ガンダムガイデン、空、閃光の果てに、の第1話だぜ。お、ここに来て、新しいシナリオだね。ちょっと楽しみ。そんなわけで、今回はここまでだぜ。ご視聴いただき、ありがとうございました。次回、パート19に続きます。またなぁ。
SD ガンダム G ジェネレーションスピリッツ、ゆっくり実況プレイ、パート19、始まります。今回は、機動戦士ガンダムガイデン、空、閃光の果てに、の第1話だ。ついに恐れていた、連邦の宇宙ステージが来てしまった。戦艦の出撃が、縛りで引っかかっちゃうステージだな。戦艦を出せないって、マジできついんですけど。前のステージで私も苦労したんだ。お前も頑張れ。ちなみに、今回は長くなったので、前後編に分けているぜ。あんまり自信ないけど、とりあえず始めていくよ。まずはイベントから。宇宙世紀、0079、1月3日、地球から最も遠いコロニー軍、サイド3を本国とするジオン公国は、地球連邦政府に対して、独立戦争を仕掛けました。未曾有の規模となったこの戦争は、人類50数億の命を、地球に大規模な気象変動を引き起こして、なお今続けられています。開戦当時より連邦軍はジオン公国の新兵器モビルスーツにより圧倒され続けましたが、連邦も独自のモビルスーツ開発の成功を機に30倍もの物量を生かした一大反抗作戦を決行。オデッサ作戦によって各地で敗戦を重ねたジオン軍は地球圏から事実上の撤退を余儀なくされ、それを連邦軍が追いかける形で戦場は地上から宇宙へと移ることになったのです。宇宙世紀0079、12月2日、連邦軍はジオン公国の本国であるサイド3攻略を最終目標とし、ジャブロー基地より連邦軍第2連合艦隊を宇宙に向けて発進。その宇宙艦隊の先行部隊としてジュン・ホワイトベース級強襲揚陸艦サラブレッドを帰還する第16独立戦隊があったんです。そしてサラブレッドは極秘開発を終了した2機の RX78 シリーズ、すなわち2つのガンダムを搭載していたんです。G04、G05、共に着艦しました。模擬戦を終了します。よろしい。問題がなければ1時間後にパイロットミーティングを開く。スバンが彼らにそのように伝えてくれないか、滝沢元素。了解しました、キルスティン艦長。ついでに、艦長が彼らについて不安を感じていることも伝えますね。あ、よろしく頼む。一戦は間近だ。戦いになれば彼らが艦隊の中心となる。しっかりしてもらわんと困るのだ。はい、艦長。艦長の気苦労も最もね。もともと、オーガスタ基地で次世代の宇宙高機動型モビルスーツを作る実験部隊は戦局の変化により急遽ジャブローへ招集され、サラブレッド隊に編入されることに。長く苦しかったこの戦争も最終局面へと向かいつつある。宇宙用に再設計された高機動型の2機のガンダム G04 と G05 の実戦投入が決定したことから、デビル将軍の終戦への意気込みが感じられるわ。ちょっと何やってんのよ。それでもエースパイロットなの？こんなに期待を酷使して、まったく、整備する方の気持ちにもなってよ。っていうか、期待に対する愛情ってもんが足りないね。どうしたの、ワニー？ゴルで注意の5号機が、無意味にバーニアを浮かしすぎなのよ。宙返りなんかするから、関節のあちこちに負荷がかかってる。ポテンシャルを上げるためには仕方ねえだろ。それに、ちゃんと目標は破壊したんだ。だからいいだろ、なあ、ミユ。バーニーの言い分が正しいわね。そうよ、ブース注意の4号機なんて、あんたの半分も燃料を使ってないんだから。俺の方が宇宙での経験がある。それだけのことさ。まあ、モビルスーツの乗り方もだって個性があるんだよ。燃料のことまでちまちま心配していたら、ルースみたいに頭が薄くなっちゃう。ホルド、てめえ、フォローしてやってんのに。さすがにルース注意は、宇宙で戦闘機乗りをしていただけはあるね。4号機も問題はなし。テストパイロットのエースだったとか、生きがってる坊ちゃんに見習ってほしいもんだよ。なんだと？ああ、落ち着けよ、ホルド。ホルド注意もガンダムのパイロットとして不足はない。うまく口では言えないが、俺にないものをフォルト注意は持ってる。実験訓練中ずっと組んできた俺が言うんだ、間違いない。そんなもんだね。でも艦長は相当不安そうにしてるわよ。え、俺に何の不満があるっていうんだ。なんだこりゃ。まあいいや、実戦になりゃ証明してやるよ、俺の実力を。それと1時間後にミーティングだって。了解。じゃあ。じゃあってどこに行くの。つまり1時間しか休めないってことだろ。俺はもうクタクタなんだ、ちょっと寝るよ。力んで操縦してるから体力を使うんだぞ。短時間で疲れを取るのも一流の兵士の務めよ。はいはい、分かったよ。まったくうるさいな。2つの G。 現在ジャブローを発進した連邦軍主力艦隊は今通じて補給を受けている。この艦隊はチェンバロ作戦の発動に伴い進軍を開始する。
つまり大規模な作戦があるってことか。え、知っての通り、ソロモンと月のグラナダはジオン本国へ攻めるための要となる基地だ。こちらがどっちを攻めたとしても月かソロモンのいずれかから敵の大規模な増援部隊が来るでしょうね。その通りだ。だからこそどちらも牽制をする必要がある。敵増援部隊が連邦主力艦隊の後方をつかないためにもな。我々の任務は連邦軍主力艦隊の背後を守るため月面基地グラナダの動向を監視することだ。グラナダは月面に建設された工場都市です。その生産力はジオンの軍事力を多く支えています。当然ながら温存されている兵力も大きいと思われます。わかった、グラナダを叩くってことですね。我々の戦力ではとてもグラナダを相手にするなど不可能だ。はあ。二人も知っての通り、本戦隊はこのサラブレッドを基本としてセラピス2隻を加えた独立部隊です。しかしながらその装備は最新の宇宙機動専用モビルスーツ G04、G05 を加え、艦隊全体が索敵かけらなどの各種先行装備を持っています。つまり機動力と先行行動が我々の最大戦力となります。この機能を最大に生かして本体の後ろを突こうとする敵部隊を食い止める。それが我々の任務だ。そうか、敵に不意打ちを食らわすってわけだ。少数の戦力で大軍を叩くときの基本です。確かに危ない面を持っている。それだけに君たち2機のガンダムに期待する部分も大きいのだ。分かってますよ、やりますよ、任せてください。ジオンか。早速のお出ましくい。敵艦隊の接近を確認。無線級系14艦に敵モビル施設。規模やコールから見て偵察艦隊だな。ここで我々の存在を知られるわけにはいかない。グラナダやソロモンに通信を送られる前にこちらから先制攻撃をかける。ミノフスキー粒子急速展開。ガンダム4号機5号機は発進準備。了解。 G05 スタンバイ完了だぜ。本戦隊による初めての実戦です。十分に気をつけてください。分かってるって。コルドロンケロ出るぜ。いいコルド、あなたは実戦自体ほとんど初めて同然なんだから無茶しないでよ。無茶するな、それこそ無理だぜ。いつも通りでいいんだからね。今までの訓練でやってきたことを出し切れば負けることなんてないんだから。いちいち言わなくても分かってるよ。ミユ、その辺にしといてやるよ。フォルコだって一人前のパイロットなんだな。ったく、しつこいんだよ。では、状況と作戦目的を伝えます。現在、本艦は旧サイド2暗礁中域を通過中ですが、前方にジオン軍の艦隊を発見しました。敵は無災級系巡洋艦とモビルスーツが数機、規模からして偵察艦隊だと思われます。敵の動きは、まだ向こうはこちらに気づいてない模様です。そこで我が艦隊は奇襲を仕掛けることが可能と判断。これを実行します。まずミノフスキー粒子を散布して敵艦隊とグラナダとの通信回線を封じます。次にモビルスーツ隊が出撃し一気に敵を叩いてもらうという手はずです。スピード勝負ってことだな。この作戦の鍵は G04 および G05 の機動力を生かした速攻にあります。援軍を呼ばれたりこちらの位置を使われると今後の作戦行動にも大きな悪影響が出ることになります。それを理解して作戦の完全な成功を期待します。了解だぜ。 G05 ポリドルのフェロ行ってくるぜ。イヤホー。おい、浮かれすぎだオルド。ミノフスキーの上昇、警戒態勢を敷け。連邦の奴らが必ずいる、探せ。見えたぜフォルド、グズグズしている暇ねえぞ。分かったよ、敵はもう警戒態勢に入ってる。やっぱり宇宙じゃジオンが一枚上手かな。そんなことねえよ、俺たちだってやれる。おいおい、バカに切ったこと言うなよ。俺を誰だと思ってんだ。前に所属していた部隊じゃエースだったんだぜ。その腕前が鈍ってなきゃいいけどな。お前こそついてこれないからって泣くんじゃないぜ。中央は火線が集中する、横から行くぞ。分かってるって、撃墜スコアは逃げなきゃ。何をしている、ホルト出過ぎだ。最初の獲物としてはちょうどいい、助けなんていらねえよ。まったく無茶をしやがる、見てるこっちが落ち着いて戦えねえだろ。イベントバトルに関しては問題ないだろうね。何しろガンダムが2機もいるんだから。やたらとハイスペックな2機だからな。集中攻撃を受ければさすがに危険だけど、ドム3機程度では相手にならないか。サクサク倒せるって素晴らしい。この作品だが、機動戦士ガンダム巡り合い空というゲームのサイドストーリーが原作だ。
後に漫画版や小説版が出ていて、Gジェネスピリッツでのストーリーは漫画版の内容になっているぜ。ロストウォークロニクルと同じような感じか。ロストウォークロニクルの漫画版と、そら、閃光の果てにの漫画版は同じ人が作者だからな。随所にクロスオーバーが見られるぜ。いたいた。さっきのイベントでロストウォークロニクルにいた人がいた。それにロストウォークロニクルの3話にもフォルドとルースがちょっと出ていたね。この先もちらほらロストウォークロニクルのキャラが出てくるからな。どんな絡み方をするのか楽しみにしておいてくれ。そうしとくよ。さてこっちは片付いたので最後の戦艦だけでも見ておこうかな。確実にポイントに当てていけば破壊できるはずだ。そこを動くなよ。捕らえた。中枢部に損傷、誘爆します。総員退官。ここで死ぬことはまかりならんぞ。うわこれで終わりじゃないんだ。油断はしないさ。ジオンは沈黙、全機破壊。どうだよルース、俺が一番敵を落としたんじゃないか。あるな、フォルト。数なんて問題じゃないんだよ。敵艦隊の全滅を確認しました。グラダダ、およびソロモンへの長距離通信は完全に遮断できていたようです。どうやらバー戦隊の先行行動能力は本物のようだな。ガンダムと君たちが同じ陣営にいてくれて助かったよ。ありがとうございます、艦長。これで私たちも肩の荷を下ろせそうです。初めてジオンのザクを見たとき、戦争が変わったと感じた。しかし今は、これからの世代による新しい時代の到来を感じるよ。もうわしなどは過去の遺物だ。でもまだまだ負けないって思ってらっしゃるんでしょ。当然だよ。滝沢軍曹、ガンダム4号機と5号機を帰還させてくれ。艦隊との連絡が途絶えればすぐにでもジオンは動き出すだろう。その前にこの宙域から離脱せねばならん。はい、わかりました。それから彼らをまた、はい、また特別ミーティングですね。間違いないな、連邦の目高だ。やはりこの俺、マレット参議院は選ばれた者だけが歩むことのできる勝者の運命が用意されているらしい。取り切りの獲物だ。ですがマレット大尉、かなりの難敵ですぞ。木馬型はともかく、あの2機の新型モビルスーツはまさにガンダムというやつだろ。連邦の作るモビルスーツなどたかが知れている。それとも怖いのか、ユイナ。問題はアレンノルパイロットです。先ほどの戦いぶり、並みの相手ではありません。まさか俺の方が劣るというのではないだろうな。俺はチャンスだと思いますね。奴らを倒せば俺たち特戦隊の名も上がるでしょう。昇進もあるだろうし、報酬だって出るかもしれない。やりましょうよマレット隊長。でもマレット様、よかったのですか。何が言いたいのだロベール。あの偵察艦隊を援護しなかったことについてグラナダから咎められないかと。貴様、俺の指示に逆らってまで自分の立場を守りたいか。いいえ、出過ぎたことを口にしてしまい申し訳ありませんでした。すぐにグラナダへ出発だ。例のものを受け取り、奴らを落とせばキシリア様も喜ばれるだろう。はっ。新しいジオンを誕生させるためにな。フォルドロム・フェロー注意、君は戦いを何だと思っているのかね。我が艦隊が2機のガンダムを持つのは競争させるためではない。連携して任務に当たるためだ。はい。ガンダム2機は対艦隊戦を想定して設計されています。高機動で敵艦隊に対し優位なポジションを確保し、高い威力の火器で敵を効率的に殲滅する、そのための最小単位が2機なんです。ところが先の戦いでは2機の連携が取れていない。ロムフェロー注意は敵を追いすぎだ。はい。君はカッセル注意が後ろから君の機体を守り敵の動きを牽制していたことに気づいていたかね。なあな、パイロットといえども敵だけを見ず戦場全体を見通す目を持ち構え。はい。
君たちは U ボートというものを知っているかね。 U ボート、確か中世紀に使用された潜水艦でした。うん、中世紀の大戦において洋上を航海する艦船にとっては大いなる脅威として存在した潜水艦だ。その脅威とは何か、姿が見えぬ敵というところだ。何の話だ。ユース、この艦隊の戦術論のことだよ。 U ボートは敵に存在を知られず忍び寄り、魚雷によってこれを沈め、また潜航していく。つまりジャニングフィールドに潜航し敵に近づき叩く、それがこの第16独立戦隊ということですね。わかった、つまり俺たちのガンダム2機が敵を沈める魚雷ってわけか。実際にはそんな単純な話ではないんですけれども、まあそういうところです。それゆえにガンダム2機の連携がどれほど重要かを理解したまえ。我が艦隊はジオン勢力圏内に入っている。ここは戦場だということを忘れるな。船は出せないってどういうことだよ。はっきり言うな。サイド3はもちろん、どこへ行く便にも地上から戻った兵を乗せられるような余裕などないのだ。こっちは地上から必死の思いで上がってきたんだぜ。なんかあるだろう、輸送艦とか。無理なものは無理だ。俺たちが怪人部隊だから舐めてんのか。もういいよジェイク、他の方法を考えよう。レイ、あとあるのかよ。早くお前をサイド3に送り返してしまわないとな。私がサイド3に帰ったらジェイクはどうするの。決まってんだろ、戦場に戻るんだよ。仲間の元に戻れないとしても戦って勝ち続けりゃ仲間を救えることになるだろ。何よそれ、やっぱりジェイクって頭悪い。なんだと。あ、何このモビルスーツ。ん、見たことない機体だな。そっか、ジャックをベースにはしてるみたいだけど全然違うものよ。これはフィールドモーターの磁気シールドが特徴的な形。間違いない、マグネットコーティングよこの機体は。マグネットコーティング。おい、お前らが地上から上がってきた連中か。よくも仲間を見捨てて月まで逃げてきたもんだ。グラナダにはお前らのような我が身しか考えない奴はいらぬのだ。何を。なんだ、何か言いたそうな顔だな。ジオンの面汚しだ。もしかしてメイ様じゃないですか。はい、やっぱりそうだ。あなたのようなパーウィン家の令嬢が地上の前線に出られたと聞いて心配していました。あの人はマネット参議院の隊です。嫌な奴だ。しかしモビルスーツパイロットとしての腕は確かな方です。この悪党作も彼のためにフェズンからグラナダにわざわざ運び込まれたものですから、それだけでも彼が信頼に足る腕前だという証明です。へえ、わざわざね。マネット参議院であります。よく来てくれた隊員。はっ、君も知っての通り戦局は厳しい方向に進んでいる。しかしソロモンのドゼル司令も愚かではない。ソロモンとアバオクーへ増援を送ることが決まった。ジオンが一つになれば負けんよ。増援ですか。自力で戦えない軟弱者のためにグラナダの戦力を割かねばならぬとは。ここグラナダだけが生き残っても意味はないのだよ。もっと大きな視野を持ちたまえ。すでに増援部隊の編成は進んでいるんだ。先ほど旧サイド2暗礁中域にて我が軍の偵察部隊が一気に出せ、この中域に連邦の艦隊が潜んでいることが考えられる。そこで君、増援部隊の護衛を任せる。私にお任せください。あの、ところでマネット隊は、君は何のために戦っているのかね。もちろん、勝つために戦っています。スペースノイドの独立、それこそがこの戦いの目的ではないのかね。一兵士にとっては、戦場で勝ち続けることだけが目的を達する真理だと考えています。では、失礼します。連邦が勝てばスペースノイドは再び軽視する。だが果たしてジオン、いやザビ家の勝利が何をもたらす。今は信じて戦うしかない。間違いないのだな、時沢元将。やはり少なくともこちらの倍以上の戦力を持つジオン艦隊です。そうか、すまんが特別回線を開いてくれ。全クルーに知っておいてもらわねばなら。はい、回線開きます。艦長の急進だ。たった今入った予報によると暗礁中域を抜けた先にジオンの艦隊がいる。進路からしてグラナダからソロモンへ向かう増援部隊だと推測される。連邦の主力艦隊が最初の攻撃目標をソロモンに定めていること、ジオンをようやく嗅ぎつけたに違いない。我々がここまでジオンに存在を悟らせぬように隠密行動を貫いてきたのはまさにこの時のためだ。ソロモンへの増援部隊を食い止めること、それこそが我々に与えられた使命だ。よって我々はジオンの船を一隻たりともソロモンへ行かせるわけにはいかん。たとえ相手がこちらの数倍を要する艦隊でもだ。これは今までにない苦しい戦いになる。だが我々は軍人であり、その前に自分たち全員が立
ち上がった一人の戦士だということを思い出してほしい。さてて通れぬ戦いから逃げても明日はない。皆持てる力を出し切って戦い抜こう。艦長の言う通りだ。なーに、この第16独立戦隊にはこのホルドロンフェローがいるんだ。俺に任せておいてくれればジオン艦隊なんてちょちょいのチョイスだ。何を言ってる。こういう時こそ俺や艦長のように熟練の力が物を言うんだ。若造はゆっくりと休んでいていいぜ。もう二人とも、さっきのミーティングでの話を思い出して連携を第一に考えてください。 G04 と G05 は直ちに出撃準備を。了解。 G04 出撃準備完了だ。 G05 は広範囲の敵との戦闘を想定してジャイアントガトリングを装備してください。よし、このジャイアントガトリングがあれば怖いものなしだぜ。これさえあれば一人でも立てるぜ。ボルド、連携の話ちゃんと聞いていたのか。あんまり気を使うとますます頭が薄くなるぜ、ルース。茶化すな、大事な話だ、ボルド。それではこれより作戦内容を伝えます。まず、こちらのアドバンテージはまだ敵に察知されていないという一点に集約されます。踊り手を最大限に発揮させなければ勝利することは難しいと思います。ってことは、また前みたいに不意打ちを食らわせるってことか。しかし、このまま奇襲攻撃を仕掛けても敵を仕留めることは不可能という結論に達しています。じゃあどうするんだ。まず最初に G04、G05 の両機が敵艦隊の前方に位置。続けて我が艦隊はミノフスキー粒子を散布しつつ、ジオン艦隊に対して後方へ進路を取ります。おお、なるほどな。ジオン軍艦船の弱点を作ってわけだ。弱点ってなんだよ、ルース。ちょっと考えればわかるさ、ポルド。ムサイの構造を思い出してみろ。そうか、ムサイは前にしか砲塔がついてない。そう、ジオンの船は後方への直接攻撃は鈍いってわけだ。その通りです。 G04、G05 の両機が前方にて攻撃を仕掛け、敵モビルスーツを誘導。次に我が艦隊は後方より強襲をかける。こちらが少ない戦力ながらも敵艦隊を強撃することができます。すごい作戦じゃないか。ジオンの奴らもきっと慌てるぜ。了解した。いよいよ俺たちの出番だ。行くぜ、ルース。だから連携が大事だと言ったろ、フォルド。たく、フォルドの奴調子に乗らなきゃいいが。基地との交信不能、ジャミングフィールドです。ジャミングだと。こんな地域に連邦の艦隊がいるのか。偵察部隊がやられたという報告も受けています。連邦が潜んでいる可能性が高いかと。なるほど、先行候補に長けた部隊というわけか。面白い。出撃可能なモビルスーツは全て出せ。連邦を炙り出せるのだ。いたぞ、ジオン艦隊だ。やっぱすごい数だな。焦るなよ、フォルド。俺たちは敵モビルスーツを誘い出すことが任務なんだ。船を落とすことじゃない。分かっているって。相変わらず心配性のやつだな。ますます期待が上がっちまうぜ。無駄口は叩くな。作戦開始だ。よし、バッチリ落としてみせるぜ。長いイベントが終わったところで本戦開始なんだが、そろそろ後編に移動しなきゃならない時間なんだぜ。出撃は後編までお預けか。次回パート20を交互期待ってところかな。ここまでのご視聴ありがとうございました。引き続き後編でお会いしましょう。またねー。てか今回全然喋ってない。後編では喋りまくるぞー。SD ガンダム G ジェネレーションスピリッツ、ゆっくり実況プレイ、パート20、始まります。今回は、前回に引き続き、空、閃光の果てにの、第1話をプレイしていくぜ。これから本戦が始まるので、出撃させるユニットを選ぶんだけど、連邦の戦艦で、縛りに引っかからないものを、まだ生産できないからな。マスターユニットだけの出撃になるぜ。シナリオを全部クリアしないと、戦艦が生産登録されないのがきつい。早く1年戦争が終わってくれー。というわけで、ジムコマンドだけで出撃します。正面から G04、G05、ジムコマンド。後方に戦艦3つと、搭載されているガンキャノン3機。戦力的には、総指揮するほどじゃないぞ。前回の君のステージに比べればね。正面の3機には敵のモビルスーツが群がってくる感じだから
ガンダムで削ってジムコマンドでとどめを刺すよ。あくまでも、ジムコマンドに経験値を集めるのか。ガンダムを鍛えて生産登録しても、量産機縛りだから編成できないからね。でも、ジムコマンドのエネルギーにも限りがあるから、囲まれすぎないように、ある程度はガンダムでも倒していくと思う。戦艦チベ、後ろにも攻撃できるんだな。いきなりサラブレッドがピンチだよ。誰だ、後ろが弱点とか言ったやつは。後ろに砲塔がついていないのは、無才だけだったみたいだな。騙された感があるんだが、このウサを、ジムコマンドで無双して晴らしていこう。ジムコマンドが暴れまくる姿に、違和感があるんだが、ポケットの中の戦争で、秒殺されてたイメージが強くて、結構鍛えてあるからね。ジムコマンドの時代が来た、って感じかな。最終的には、普通のテンションのままでも、一撃でザクヤドムを蹴散らせるくらいにしたい。もはやそれはジムじゃないぞ。ジムの姿をした別の何かになってるぞ。ともかく、そこまで鍛えるつもりってことは、しばらくジムコマンドを使い続けるってことなんだな。連邦の宇宙ステージで、戦艦が出せるようになるまでは、ジムコマンドをマスターユニットで出していくと思うよ。いろんなユニットを使いたいって気持ちは大きいけど、今後のステージで、無改造の量産型一機を送り込んでクリアできるほど、このゲームは甘くなさそうだしね。ただひたすら、ジムコマンドが敵を倒し続ける動画になるわけか。見栄え的に、それはどうなんだ？見栄えは悪くなっちゃうか。それじゃあ、私たちのトークで盛り上げていかないとね。盛り上げるって、お前、簡単に言うけどさ。話すネタにさえ困窮しているというのに、どうやって盛り上げていくつもりだよ。私はプレイで忙しいからな。トークの方は任せる。私一人かよ。せめて会話形式じゃないと、間が持たんわ。じゃあ、ツッコミだけ入れるから、適当にボケて。漫才かよ。って、ツッコミしているの、私の方じゃないか。この数に群がられると、さすがのガンダムでも厳しいね。ザクヤドムのバズーカ、威力が高いからな。ちょっともったいない気がするけど、ガンダムで敵の数を減らしていくよ。相手がザクなら、超強気じゃなくても、一撃で倒せるからね。ジムコマンドでのとどめにこだわらないと、楽に倒せるな。むしろ、ジムコマンドでのとどめにこだわるから、さらに難易度が上がってるんじゃないのか？そうだったのか。今気づいたのかよ。連邦め、やはり現れたか。汚らしいネズミがご馳走に飛びついたというわけだ。あの、マレット様、連邦軍がこの辺りにいることをご存知だったのですか？当然だ。暗礁中域で見つけた時から俺には分かっていた。連邦のネズミどもがこの中域に隠れていると。だからジオンの艦隊を目の前にすればのこのこ出てくるだろうとな。まさか、増援勝ったりおとぎに。マレット大尉、我々はジオン独立という志を胸に戦い続ける同志です。俺の目はもはやそんな小さなものには向いていない。この戦いは、この俺が新たなジオンを作るための第一歩だ。新たなジオンですと？リーマン、リリア、ジェスター、いいか、我が部隊に負けがあってはならん。勝つことのみ許可されると心に刻め。勝つ、それだけだ。ハサミ撃ちしたと思ったら、ハサミ撃ちされてました、の巻。キルスティン艦長が、どんな慌てたリアクションを取ったのか、見てみたかった気がする。背後からザンジバルに狙われて、ますますピンチなサラブレッドであった。早いところ、サラブレッドと合流して、ガンキャノン部隊の援護を受けたいね。残りのドムと、進路を塞ぐ無才を落とすよ。増援の、アクトザクトリックドム2、足が速そうだからな。追いつかれる前に、迎撃体制を整えたいけど、ちょっと難しいか。あのアクトザク、マグネットコーティングがされているんだよね。この際だから聞くけど、マグネットコーティングって、どんな技術なの？機体の反応速度が上がる、って程度の認識しかないんだよね。その認識で大丈夫だぜ。関節とか改造して、なんか速くなった、とかそんな感じ。それはいくらなんでも適当すぎる、ってことはわかるぞ。今説明すると中途半端な解説になっちゃうからな。まあ、
そのうち機会があれば。マグネットパワー、プラス、マグネットパワー、マイナス、クロスボンバー、って、ネタがわからんわ。やっといて言うな。しまった。ガンダムと関係ない。早い。なんだこいつは。お前たちは俺が作る新しいジオンのための礎となるのだ。せいぜい誇りに思って命を捨てるがいい。追いつかれた。まっすぐサラブレッドに向かわずにチベの方に寄せたからだろ。あ、バレてた。ちょっと計算ミス。まあ落とされなかったからよかった。まあここでチベを落としてから合流できれば後が楽だが、倒しきれなかった。またも計算ミス。連続して計算ミスとはらしくないな。疲れてきたか。くそー、まだいけるさ。サラブレッドの方から合流させたから、結果的に戦力の一極集中には成功した。その代償としてこのターン集中攻撃を受ける羽目になったけどな。ザク、いや、ザクじゃないぞ。赤いガンダム、連邦の新型モビルスーツか。俺はついているぞ。どうやら駆られたいのは貴様らしいな。消えてもらうぞ。消え！動きが重い。今度はこっちの番だ。くらえ。まだうろちょろするか。おとなしく俺に駆られるがいい。アクトザクスエー、性能はガンダムより上だな。1対1ではどうにもならんぞ。ステージ1から強敵すぎませんか。他のシナリオでの最初のステージは練習みたいなステージなのに。確かにステージ1にしては難易度が高い方かもな。リックドム2も強敵だし、早めに数を減らしていかないとまずいぞ。3機のリックドムは連携するからな。連続してバズーカを食らう前に始末した方がいいな。集中攻撃シフトを敷いて次のターンで誰か一人倒してしまおう。危険じゃないか。このターン誰かやられたらどうするんだ。おとりとしてサラブレッドを前に出しておくから問題ない。いや、それだとサラブレッドまで危険になるだけなんだが。サラブレッドのヒットポイントならしばらく持つさ。このアクトザクを舐めるなよ。ガンダムとはいえマグネットコーティングした俺の機体に触れることさえできまい。面白え、やってやろうじゃねえか。面白えってめっちゃ追い詰められとるやんけ。サラブレッド、おとりにしたはいいけどあんまり狙われてないな。みんな生き残れたから結果オーライ。さて、まずは一人目。リリアタン、君に決めた。容赦ない全員攻撃だ。悪いが俺の敵じゃない。落とさせてもらう。支援する。当たれ。もらった。やってやる。甘い。落ちろ。申し訳ありません、バレット様。悪いが、出会った時にこうなることは予測済みなんでね。しまった、申し訳ありません、交代します。この調子でもう一機と言いたいところだけど、ガンキャノンのエネルギーが切れたので一旦下がらせるよ。
リックドムをもう一つ倒せれば、楽になったのにな。全員攻撃にこだわらなければ、倒せたような気がするけど。どうせ倒すなら、派手に行きたいからね。さて、モビルスーツは下がらせたから、今度こそサラブレッドがおとりになるよ。確かにちゃんと狙われているが、その分落とされそうになってるじゃないか。私を誰だと思っている？戦艦のしぶとさに定評のあるゆっくりだぞ。それはジンクスであって、根拠ではないぞ。なんか邪魔だから、横からつついてきているムサイ、適当に落としちゃうね。むしろ、どうして今まで放置していたのかが気になる。支援をつけて倒せればいいなぁ、って思っていたけど、よく考えたらそこまでの相手じゃないと思い始めた。集中攻撃シフトを作るのも面倒いし、とにかくこれですっきりしたな。あとは名前のあるキャラクターが乗っている敵と、後方のザンジバルだけか。アットザクが強敵だから、まだ油断できないけどね。あ、そうそう。無彩に搭載されていたザク、今白旗あげているやつも含めて、6つ捕獲することになるから、有効に使ってくれ。今さらザク 2F 型をどう有効に使えと？まあ、その気持ちはありがたく受け取っておくが、捕獲できるユニットって、特に必要なくても、なぜか捕獲しちゃうんだよね。いいんじゃないか？解体して資金にすることもできるし、捕獲して損はないと思うぞ。まあ、ハロランクプラチナを狙っている時は別だが。プラチナか。今回の縛りプレイでは、あんまり狙うことはなさそうだね。使いたい原作キャラクターがいるシナリオでは、高いランクを狙っているけど。さて、2機目のリックドム2、落とさせてもらうよ。戦いの厳しさってのを教えてやるよ。しょうがねえな。そこだ。もらった。遅い。よけてみよう。私の戦いは終わったが、悪いが、出会った時にこうなることは予測済みなんでね。敵ながら見事だな。ユイマンキ、交代します。問題のアクトザクだけど、せっかくいい配置なので、このまま落とせないか試してみるよ。その割にはガンキャノンの遠距離攻撃で削ろうとしているな。全員攻撃をするんじゃないのか。このアクトザク、無傷の状態からだと全員攻撃でも落とせなさそうなんだ。だからちまちま削ってガンダムでとどめを刺そうと思ったんだけど、まだ無理みたい。下手に攻撃すると反撃で落とされかねないからな。やっぱり最後のリックドムを先に落とすことにするよ。幸い、おとりにする戦艦はいっぱいあるし。戦艦って、おとりにするものだったっけ？ガンダムが無事ならいい。サラミスを盾にしろ。乗組員に反対されそうだな。ガンキャノンを補給する間、ビームかくらん幕でしのごう。この程度かガンダム！失望したぞ！こいつ、なかなかやる。まだ会話が残っていたのか。ホルドとルース、2回ずつだったね。これまた、露骨に取り囲んだな。ビームライフルより、ビームサーベルの方が、攻撃力、高いからね。敵の数が少なくなって、危険が減った今なら、こんな陣形も可能になる。甘い。その程度の動きでかわせると思うな。任せてくれ。もらった。遅い。
こらえた。邪魔だ。甘い。この間合いなら。もう機体が動かねえ。悪いが、出会った時にこうなることは予測済みなんでね。やられただと。ギスターパイパー交代します。ガンキャノンのエネルギーもまだあるし、このままアクトザクも落としてしまおう。アクトザクはみんなで攻撃しても落とせないんじゃなかったのか。それは射撃武器で支援した場合、格闘武器なら威力も命中率も高くなるから十分撃墜が期待できる。ちゃんと計算してるってわけね。原作キャラ同士の決着は後のステージで。ってことで、今はオリジナルキャラクターで倒しちゃうよ。甘い。その程度の動きでかわせると思うな。支援する。もらった。やってやる。仕留めるぜ。邪魔だ。甘い。落ちろ。バカな、貴様ごときにこの俺が。悪いが、出会った時にこうなることは予測済みなんでね。次は必ず仕留める。残るはザンジバルだね。ちょっと距離があって面倒だけど、倒さないとステージが終わらないので落としに向かうよ。私がザンジバルの艦長だったら、モビルスーツ隊が全滅した時点で迷わず撤退するけどな。今はジムコマンド1機だけの出撃でもなんとかなったけど、今後のステージではどうなるかわからないね。ソロモンとかアバオアクーとか心配で心配で。ファーストガンダムの終盤ステージが厳しいと予想できるな。すべては戦艦を出撃させられないのが原因だが、ファーストガンダムのステージを全部クリアしないとその戦艦が生産できない。ああ、早く一年戦争終わらないかな。一年戦争が終われば出撃させられる戦艦やモビルスーツも増えて面白くなりそうだな。終わらせることができれば。だが今はジムコマンドを鍛えることしかできない。果たしてソロモンやアバオアクーを乗り切れるくらい強くすることができるのか。なんとかなるって。 G ジェネだもの。楽観的な意見ありがとう。ま、一歩ずつ進んでいくってことで、まずはこのステージ終わらせちゃうか。迂闊な動きを。脆い部分がガラ空きだ。しょうがねえな。そこだ。落ちろ。もらった。行くぜ。捕らえた。すぐに訴訟誘爆します。総員退官。ここで死ぬことはまかりならんぞ。うわあ。悪いが、出会った時にこうなることは予測済みなんでね。
りあえず今は、乗り切ったことを喜ぶよ。そうだな。とにかくお疲れ。ゆっくり休んでいいぞ。その前に、次回の話が何かだけ聞いておくよ。次回は、機動戦士ガンダム、0080、ポケットの中の戦争の、第1話だぜ。今なんか、発音が変じゃなかった？うるさい。察しろ。とにかく、今回はここまでだ。ここまでのご視聴、ありがとうございました。次回、パート21に続きます。またねー。またなー。SD ガンダム G ジェネレーションスピリッツ、ゆっくり実況プレイ、パート21、始まります。今回は、ポケットの中の戦争の、第1話だぜ。バーニーが映ってるってことは、ジオン視点のステージだね。プレイは君に任せるよ。任されたぜ。ちなみに、今回も前後編に分かれているからな。前編は、主にイベントかな？イベントとイベントバトルだ。本戦は後編からになるぜ。と、前置きはこの辺にして、始めていくぞ。宇宙世紀、0079、12月。後に、一年戦争と呼ばれる地球連邦軍とジオン公国軍による戦いにおいて、ジオン軍は、オデッサでの敗北とジャブロー降下作戦の失敗により、地上における戦力の大半を失っていた。もはや、地上の戦局が連邦軍へと大きく傾き、戦いの舞台が空へと移りつつあったこの時、地球の最北端の地である北極で、ジオン軍のある作戦が行われようとしていた。 RX-78NT-1 アレックス、通称出来損ないと呼ばれる、未だ未完成のこの新型機は、連邦軍がニュータイプの使用を前提として開発しているモビルスーツである。ジオン軍はこれを排除すべく、特殊部隊サイクロプス隊を北極大ヶ崎基地へと派遣した。戦場に赴く彼らサイクロプス隊は、敗色が見え始めたジオン軍にとって、この作戦がどれほどの意味をなすものなのか分かっていたのかもしれない。だが、一兵士として戦うことしかできない彼らに、そのようなことは関係がない。ただ、戦争という現実があるのみである。そして、この出来損ないをめぐる戦いは、地球とは遠く離れたスペースコロニーに住む、ごくありふれた少年をも巻き込んでいく。戦争に憧れを抱いていた少年の瞳には、戦場に向かう兵士たちの現実と、真実の戦争の姿が映るのだった。少年の瞳に映るもの。課長、表情に出ました。前方に敵機を確認。うん、連邦のやつらまだ我々の動きを捉えていないようだな。気持ちが悪いぜ。俺としたことが二日酔いとはざまねえ。またか、兄者。仕方ない、迎え酒を許可する。ありがてえ、その言葉を待ってたんだ。お前たち、分かってると思うが、我々サイクロプス隊の狙いは、連邦の新型モビルスーツ、通称出来損ないだ。我々もこの作戦にかけているが、奴らも必死で抵抗してくるだろう。油断するなよ。出来損ないのためにこんなクソ寒いところまで来たんです。ヘマはしませんよ。体が冷えちまねうちに、さっさと基地を制圧しまいましょうぜ。隊長、俺のことも忘れないでくださいよ。アンディか、地下からの基地侵入は成功しそうか。向かいありません。土に通じてると思われる海底通路を発見しました。前方に地上へ向かうリフトがあるようです。映像を送ります。この位置です。俺はこのリフトを使って基地に侵入します。よし、アンディも順調のようだな。我々も予定通り仕掛けるぞ。了解。敵の狙いはアレックスか。輸送班、早くアレックスを運び出せば。モビルスーツ隊は防衛ラインを張れ。よ、やっとお出ましかい。こっちは待ちくたびれてんだぜ。兄者、ガルシア、俺たちは戦場のプロ、サイクロプス隊だ。素人どもにそれを教えてやれ。分かってますって。経験の違いをたっぷり奴らに見せつけてやりますよ。そういうこと、行くぜ。ここは特に苦戦しないだろうな。サクサク倒していくよ。てめえに構ってる暇ねえんだ。どきやがれ。
島田兵さんお疲れ様です。ガルシアさんだ。おっと、前に出てくるんじゃねえよ。こちとら酔っ払い運転なんだ。危ないぞ。彼にとっては平常運転です。あまり時間がないのでな、一気にやらせてもらうぞ。以上、サイクロプス隊のメンバーでした。別ルートのアンディを忘れているぞ。あ、ごめん、わざとなんだ。わざとかよ。サイクロプス隊のメンバーだけど、このイベントバトルでしか戦闘シーンを見れない人がほとんどだからな。積極的に見ていこうと思っている。そういや、ここでしかモビルスーツに乗らない人が多いね。ポケットの中の戦争ってモビルスーツの戦闘シーンが少なかったよね。人間ドラマ中心の作品だからな。でも少ないからこそ戦闘シーンがすごく盛り上がったような気がする。この北極基地での戦いって1話のオープニングの出来事だよね。わずか5分くらいのシーンだな。ジオン水泳部の部長と副部長、ズゴックエクスペリメントとハイゴックの出番もここだけだし。戦いをろくに知らん素人がさせるかよ。アンディ一人だけで頑張っているね。原作だとアンディとシュタイナーが海底から基地に侵入して途中で別行動になるんだぜ。このゲームでは展開の都合上アンディだけが海底から侵入しているけどな。そう言われるとそうだったような気がするよ。アンディが単独行動していることに違和感があったからね。それじゃあこの辺でサイクロプス隊の貴重な戦闘シーンを。さて、これでも食らいな。行くぞ。そこ。さすがに敵も必死か。任せてくんな。いただいたぜ。これ以上はやらせん。そこか。コントロールが効かない。なんということだ。無茶は承知だが、それをやるのが我らサイクロプス隊だ。さすがは水泳部部長だな。生産登録して自分部隊で使ったら。使いたいけどズゴックイは量産型じゃないからな。それにこのイベントバトルでは経験値が足りなくて生産登録自体無理なんだ。そうか、なら仕方ないね。やめんじゃねえぞ、バラしてやる。消え失せろ。やってやる。助けてくれ。うわへ。遊び半分で戦場に出てくんじゃねえよ。強気な島田兵ってのも珍しいね。スパロボ Z の島田兵は結構強気だぞ。って島田兵じゃないって言ってるだろ。ガルシアさんに失礼じゃないか。ガルシアさんの戦闘シーンも貴重だからね。コックピットの中にグラビアのポスターが貼ってあったことしか記憶にないから、強かったのか弱かったのか覚えていないよ。普通に強かったよ、ガルシアさんは。ちなみにサイクロプス隊のメンバーにはそれぞれモデルとなった俳優がいるんだぜ。へえ、そうなのか。誰をモデルにしているんだろう。ここでは時間の都合上紹介できないから、後でググっておいてくれ。忘れてなければね。さて、もうすぐアンディがリフトまでたどり着くね。そうだな、
せっかくだから、アンディの貴重な戦闘シーンも、見ておくとしよう。こいつ、俺の邪魔をするんじゃねえ。逃がさねえよ。遅いんだよ。助けてくれ。うわあ。素人が戦場に出てくるんじゃねえ。隊長、リフトに到着しました。これから地上に向かいます。了解した。引き続き警戒を怠るなよ。分かってますよ。素人にやられるほど間抜けじゃありません。フラグセリフを追加しおってからに、今のセリフ原作にないのか。このゲームフルボイスだけど原作にないセリフばっかりだぞ。隊長、出来損ないがどこにも見当たりません。くそ、一足遅かったか。アンディの状況はどうなっている。隊長、地上に出ました。奴ら HLV を用意してます。出来損ないのコンテナは HLV に入っている模様。出来損ないめ、空に逃げるつもりか。アンディ、 HLV の発射を阻止しろ。ロケット弾の使用を許可する。了解、任せてくださいよ。ジムだと。隊長、ジムが護衛についています。動けません。俺が援護する。しばらく待て。いえ、このままでは逃げられます。強行します。逃がすか。消えろ。敵の注意を引いてみる。もらった。気にさせ。そこ。今日はハンバーグだぞ。げえ、また豪邸だったかよ。今月3回目だぜ。嫌になるよな。仕方ないよ、給食に文句言ったって。戦争の影響で物資が不足してるせいだってママが言ってた。戦争してんのはジオンと連邦だぞ。この頃には戦争してないんだから関係ないだろ。でも輸送船が遅れたりするんだって。もういいよそんな話は。それよりお前らすっごいもん見せてやろうか。連邦軍の階級章、本物だぜ。すっげー、どうやって手に入れたんだ。俺の兄ちゃんからもらったんだよ。兄ちゃんモビルスーツのパイロットだからさ。ジェイの兄ちゃん連邦のパイロットだったのか。かっこいいな。でたらめばっかし。連邦にモビルスーツなんかあるわけないのに。女って何にも知らねえんだ。
昔はなかったけど今はあるんだよ。ジェイの言う通りだよ。それに俺モビルスーツ見たことあるもん。俺の父さん運輸会社にいるからさ、前に港で見せてもらったんだ。サイドセブンに運ぶ連邦のモビルスーツ。あのモビルスーツ黒くてでかかったな。すごい強そうで。嘘ばっかし、証拠あるの？証拠？ないんでしょ？あんたたちの話全部嘘ね。証拠があるなら持ってきなさいよ。いいわね。嫌な女だよな。ほんと、あんな性格悪い女にねえよ。証拠証拠って。でも証拠があればいいんだよな。モビルスーツの写真とかビデオとかさ。ある。そういえばお前今日港に行くって言ってたよな。うん。港で連邦軍のモビルスーツを写してこいよ。それを証拠にするんだ。もしお前がモビルスーツを写してこれたら階級章やってもいいぜ。本当かジェイ？それなら俺写してくれよ。わあ、コンテナがいっぱいだ。モビルスーツはあるかな。全然見つからないよ。モビルスーツの影も形もないでやんの。おい、そこのガキ、ここは関係者用のブロックだぞ。何やってんだ。ごめんなさい。どうした、何かあったのか。子供が迷い込んだだけです。それより司令、例のアレックスが搬入されたようです。うん、直ちに基地に運び込んでくれ。連邦のモビルスーツ、なぜ出撃してるの。まさか。ごめんなさいアル、私行かないと。え、仕事なの、すぐに行かなきゃ。アル、すぐにお家に帰るのよ。いいわね。はーい。クソ、中立コロニーだって聞いてたのに、なんでジムがいるんだ。こっちはデビュー戦だったのに。ザクだ、でっけー。こんな近くで戦闘が見られるなんて。ここは逃げるか、いや一時撤退するしかない。こうなったら港まで突っ切ってやる。所詮でいきなり戦場の目図なんて、まっぴらごめんだからな。さーて出撃だと言いたいところだけど、時間的に
そろそろ後編に移動しなきゃならないんだぜ。わかったよ。しかし、イベントメインの前編は、やっぱり喋る機会が少ないね。その分、後編は喋りっぱなしになるけどな。ちなみに編成だけど、ジュナスを艦長にして、霧島さんをザクに乗せてみました。ついでにザクを適当に開発しておくぜ。ザク部隊も、なかなか豪華になってきたね。そうだな。おっと、もう時間がない。一旦閉めてくれ。わかったよ。ここまでのご視聴、ありがとうございました。続きの後編、パート22でまたお会いしましょう。またなぁ。SD ガンダム G ジェネレーションスピリッツ、ゆっくり実況プレイ、パート22、始まります。前回に引き続き、ポケットの中の戦争の、第1話をプレイしていくぜ。いよいよ本戦が始まる、ってところからだね。そうだな。編成については、見ての通りだぜ。前回の最後にも解説したけど、艦長にジュナスを起用して、開発できるザクを開発した、ってところかな。旧ザク3機からスタートした時と比べると、随分立派なラインナップになったね。そうだな。でも、そろそろリックドムやゲルググが欲しいんだぜ。もう少し先の連邦ステージで捕獲できそうだから、それまでザクで乗り切るぞ。バーニーがいるマップと、自分部隊が出撃するマップは、別になっているみたいだね。自分部隊は宇宙、バーニーはコロニーの中だな。互いに行き来はできないぜ。コロニーの方はバーニーだけだったからね。大丈夫だろうか。宇宙の方には、頼もしいゲストユニットが3機もいるからな。主に削り要員として、活躍してもらうぜ。うち、2機はリックドムか。頼りになりそうだ。そして、問題はコロニー内部の方なんだが。こいつ。すっげえ、本物の戦闘だ。バーニーだけで、群がるジムを倒しつつ、マップの端まで移動しなきゃならない。頼むから俺の邪魔をしないでくれ。もっと近くで見られたらな。まずい、このままじゃやられちまう。あのザク、いっぱい食らってるけど大丈夫なのかな。早速大ピンチだぞ。バーニーのマップは、縛っていなくても普通に難しいから困る。敵と戦わずに、一目散に逃げればいいんじゃないのか。そんなもったいないこと、できるわけないだろう。入手できる資金が下がるだろうが。その考えが、すでに縛りプレイを生み出していると、なぜ気づかん。バーニーのマップは、普通のジムコマンドだけを全滅させる方向で行くぜ。なんだ、普通のジムコマンドって、普通じゃないジムコマンドがあるのか。あるんだな。これが、この話については、後ほど補足するから、今は気にしないでおいてくれ。わかった。気にしないでおくよ。それはさておき、宇宙の方は大丈夫そうかな。ゲストユニットもいるから、順調に数を減らせているね。敵の数は少なくないけど、いい感じに時間を置いて攻撃してきているからね。順番に倒せそうだよ。となると、気をつけなきゃいけないのは、バーニーだけだな。悲しいけど、俺も兵士なんだよな。この捕まえた。こいつならくれ。うわ、へっ、楽勝ってほどではないけど、なんとかやれたな。私の勘によれば、7分くらい4倍速が続くぜ。動画の時間だと11分くらいまでだね。その間は、スーパー雑談タイムか。
さて、何を話そうかな。原作の話でもすれば？おう、そういえば、原作を見返したぞ。あ、見たんだ。最近か？かなり最近だぜ。前編の編集が終わってから、今、後編の編集をするまでの間に見たぞ。前後編、同時投稿だけど、編集的には、間が空いていたのね。喋るネタを探そうと、1話だけ見るつもりが、気づいたら全6話、すべて見終わっていた。割と短いからね。それで、どうだった？泣いた。え？これでもかってくらいに泣いた。10年分くらいの涙を使い果たした。いや、まあ、確かに最後は泣けるけどさ。昔見た時は、ここまで感動しなかったんだけどな。今、大人になってから見たら、もう、涙腺崩壊でした。そんなに良かったのか。私も見たくなってきたな。公式の動画サイトで、DVD レンタルしてくるよりも安い値段で見れるから、見たらどうだ？便利な時代になったもんだ。次のステージをプレイするまでに見ておくかな。ぜひ、そうしてくれ。それで、肝心の話すネタの方は見つかったのか？語りたいことはいっぱいできたけど、今はまだやめておくよ。このステージ、原作の1話の部分だけだからな。その場面が出てきたら、語ることにするぜ。それはいいけど、今話す分のネタはどうするんだ？どうしようかね。この辺りの戦闘は、原作でほとんど描写がないから、解説することがないんだよな。今後使う予定のある機体を、お互いに紹介していくか？いいけど、そんなに先のことまでは考えていないぞ。それじゃあ、1年戦争編で、使う予定のある機体を教えてよ。私は、前にも言ったけど、リックドムとゲルググを使う予定だぜ。それだけか？あとは、そうだな。開発ができれば、ゲルググのバリエーション機を使ってみようかな。高機動型ゲルググとか。なるほどね。で、連邦の機体は何か予定があるのか？私の方は、量産型ガンキャノンを使ってみようと思うよ。そうか。前に生産数とかで変な縛りを作ってた時に、あーだこうだ言って、使えないとか言っちゃったけど、今は単純に量産機縛りだから、使えばいいと思うぞ。あとはジムスナイパー2かな。一応量産機だと思うから、せっかくなんで使ってみようかと。前に生産登録はされていたな。しかし、量産型ガンキャノンにジムスナイパー2か。まさにスカーレット隊だな。マスターユニットしか出撃できないときは、武装の使いやすさから、ジムコマンドを出していくと思うけどね。ジムコマンド、相当鍛えていたからな。逆に、鍛えていない機体を、今からマスターユニットとして使うのは厳しい、ってのもあるが。時系列的に存在していない機体は使えないって縛りがあるから、一年戦争の間は、使う機体の選択肢自体、少ないんだけどね。そうだな。とにかく、今のところそんな予定でいるってことで、もし、使ってほしい機体があればコメントしてくれれば検討するぜ。もちろん、縛りに引っかからない範囲で、だが、私はザクレロが見たいです。早速縛りに引っかかっとる、あれは試作機だ。話はだいぶ変わるけど、ステージ選択画面でかかっていた音楽、ポケットの中の戦争の、オープニング曲のアレンジだよね。いつか空に届いて、だな。スピリッツのアレンジ、結構評判いいからな。チラッとしか聞いてないけど、かなり良さそうだったね。お、だったら、今から流してみるぞ。ちょっと待ってくれ。よし、準備できた。行くぞ。
ノリが良くて、いいアレンジだね。戦闘デモの時に流すためのアレンジだな。評価は人それぞれだと思うけど、私は好きだぜ。私も気に入ったよ。スパロボインパクトで、この曲のアレンジを聞いた時は、この曲を戦闘中に流すべきでないと思ったけど、これなら大丈夫そうだ。スパロボインパクトのアレンジも、私は好きなのだが。そうか？まあ、好きというならこれ以上否定しないでおくよ。助かる。まあ、このアレンジがいいってのは、同意見のようだから、しばらく流しておくよ。さて、プレイそっちのけで BGM の話をしていたわけだが、戦況はどうだ？問題なし。と言っちゃうと、だいぶ前にやられたゲストのリックドムに申し訳ないが、結構順調に来ているよ。グレイファントムオートス段取りを、今考えているところだ。グレイファントムに搭載されている、量産型ガンキャノン、使うんだからちゃんと捕獲しておいてね。わかっている。抜かりはない。と、むやみに突っ込ませたバーニーがピンチだ。超強気じゃなくなっちゃったぜ。ここまで順調だったのに、急に雲行きが怪しくなってきたね。そうだな。だが、バーニーならまだ粘れる。話は戻るが、量産型ガンキャノン、いつ捕獲すればいい？戦艦の捕獲枠は、3機までだが、全部量産型ガンキャノンで埋めればいいか？量産型ガンキャノンは、2機捕獲してくれ。残り1機は、ジムコマンドを頼む。2つだな。わかった。なぜ？どうしてそうやって死に急ぐの？私にお任せあれ。私もはしたないわね。ごめんなさい。お願い、落ちて。これでこうはわらですわ。こいつ。ダメージ許容量を突破。限界です。まさかこんな奴らに。うわあ！ごめんなさい。でも仕方なかったの。私にはこうするしか。霧島さんのキャラが光っているね。戦艦に入れておくには、惜しいキャラをしているな。しばらく、モビルスーツに乗せてみるか。レベルを上げて、指揮能力を上げたいし。オリジナルキャラで思い出したけど、スカウトするって話はどうなったんだ？お金も貯まってきたし、一人くらいいいんじゃないかと思っていたんだけど。あ、忘れてたんかい。まさか。節約だよ、節約。なぜ無理にごまかす。素直に、忘れてたって言えばいいだろ。私としたことが、次のジオンのステージ、だいぶ先だけど、その時こそ誰かスカウトするから、許してほしい。許さない、絶対にだ。お前に謝ったんじゃないよ。しかも、なんで許す気がないんだよ。見ている人の気持ちを代わりに言っただけだ。その証拠に、許さないってコメントが流れているじゃないか。みんな心の広い人だと信じている。あったとすれば、それはお前の自演込めだ。まあ、みんなが許してくれているかは、この際置いておくとして、一つ気になることがあるんだが。なんだ？今君は、次のジオンのステージが、だいぶ先だって言ってたけど、どれくらい連邦のステージが続くんだ？ちょっと待ってくれよ。今メモを見るから。と、わかったぜ。この先、6連続で連邦のステージだ。あんまり聞きたくないけど、そのうち、宇宙ステージはいくつなんだ？ 5 個だな。戦艦を出せないステージが、5つもある、だと？ちなみに、ジオンで戦艦の出せない地上のステージは、残り1つだけだぜ。納得いかねえ。計画通り。まさか、私に連邦のステージをプレイさせて、君がジオンのステージをプレイしているのは、これが理由だったのか？今頃気づいたのか。ぐぬぬ。と、言うのは冗談だぜ。私がジオンを選んだのは、
単に趣味の問題だぜ。そうなのか。でも、この先の6連戦が憂鬱になってきた。私は楽しみになってきた。さて、バーニーのマップ、最後の一機はでも見ようかな。これでとどめだ。決着をつけてやる。行くぞ。捕まえた。楽勝。助けてくれ。うわー、へっ、楽勝ってほどではないけど、なんとかやれたな。さて、これで普通のジムコマンドは全部倒したわけだが、そういえば普通じゃないジムコマンドがいるとか言っていたけど、どういうことだったの？私も詳しくはないんだが、ある程度バーニーを右に進めてからまた左の方に戻ると、かなり強化されたジムコマンドが出てくるらしいんだぜ。何それ、本当なの？確かだぜ、前に見たことがある。今は時間が惜しいので戻らないけどな。かなり強くて、獲得ハロポイントが高いジムコマンドが出現するんだ。勝てる相手なのか？セーブ&ロードを駆使して、かなり時間をかければな。実況プレイ動画でやるには、きつい相手だぜ。倒さないにしても、どれくらい強いのか、見てみたかったなぁ。わかったわかった。動画の最後に映像をつけておくから、そこで確認してくれ。お、ありがとう。やれやれだぜ。ともかく、今はバーニーをゴールさせよう。よし、ここから一気に。しまった。あ、ザコがやられた。バーニーのマップは無事にクリアできた。あとは、残しておいた戦艦を落としてしまおう。どうしてわざわざ残しておいたの？両方のマップの敵を全部倒しちゃうと、ステージが終わっちゃうからな。バーニーがゴールするのを待っていたのさ。なるほど、そんな理由があったのか。見れるイベントは、ちゃんと見ておきたいからな。うわぁ、これがザクか。でっけぇなぁ、本物ってやっぱすげぇな。触るな。え？触るなって言ったんだ。もしかしてこのザクに乗ってたんですか？やられちゃったんですね。言いたいとこつきやがって。僕、モビルスーツ初めて見たんです。ちょっと触らせてもらってもいいですか？いいわけないだろ。お願いします、ちょっとだけだから。ダメだって言ってるだろう。それにお前みたいなガキの相手をしてる暇はないんだ。さっさとお家に帰れよ。やだよ、ザク触らせてくれるまで帰らない。たく、しょうがねえガキだな。好きにしろよ。触らせてくれるの？やった。その代わり、今日ここで俺に会ったことは内緒だぞ。今回はここまで、と言いたいところだけど、例のジムコマンドの映像、見せてもらうよ。それじゃあ、こちらの映像をどうぞ。
な、本当だっただろ。確かにやたらと強そうだった。これはさすがに相手にしてられないので、パスさせてもらったぜ。まあ、仕方ないか。それじゃあ、今回はここまでだね。次回のステージは、機動戦士ガンダムガイデン、ザ・ブルーディスティニーの第2話だぜ。ここまでのご視聴、ありがとうございました。次回、パート23に続きます。またなぁ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。